今回の動画は、過去に当チャンネルでアップされた動画の総集編となります。ご了承の上、お楽しみください。これから話すのは、3年前にあったことだ。その時私は会社を辞めて、アパートで一人、なんとなしに暮らしていた。病気や事故にあったというわけでもなく、当面暮らしていく蓄えもあったため、とにかくふらふらと暮らしていた。そんな時、旧友である M から連絡が来た。M からの連絡は不定期で、内容は大抵飲みに行こうとか遊びに行こうとか、大したものではなかった。M はしょっちゅう転職をしていたため、今回も転職して落ち着いたから、連絡をしたのだろう。数日後、M と私は居酒屋で会い、いろいろな話をした。案の定 M は3ヶ月くらい前に転職をしていて、今は小さな映像制作会社で働いていた。私が今無職であることを伝えると、M は私にこんな話をしてきた。会社で動画共有サイト向けに、心霊番組を作ることになって、俺はある廃墟を撮影することになった。そこがとんでもなく遠い上に、予算も人員もないので、俺一人で行かなきゃいけない。撮影自体は一人でできるが、手伝いが欲しい。よかったら一緒に行って、手伝ってくれないか？もちろんお礼はするから。その時、私も M も酒を飲んでいたので、私は、また今度、話を聞くから、と、M に話をして、その日は別れた。数日して、M がメールで日程など詳しいことを送ってきた。まとめると、その廃墟は丸県の端の方にあるバツバツ村。車で片道8時間くらいかかる。車は車両車を使い、運転も全部 M がする。スケジュールは1日目、朝6時に出発、21時頃から1時間くらい、廃墟内の撮影。2日目、9時から廃墟の周辺や村の様子を撮影、11時には村を出発。仕事は1日目の撮影のサポート。姿や声が動画に映り込むことはない。お礼は2日で2万円。私は片道8時間で悩んだが、日給につられて引き受けることにした。その日はとても天気のいい日だった。M は時間通りに古びた車で迎えに来て、私は助手席に乗り込んだ。それからは8時間の長旅が続いたが、道中、私は M にその廃墟について尋ねた。M は、幽霊が出るらしいが、上司から行ってこいと言われただけだから、よくは知らない。と、答えた。歯切れの悪い言い方だなと思ったが、こういう番組制作の裏側は、あまり話してはいけないのだろうと解釈し、特に気にはしなかった。まだ日が高い時間に、車は九段のバツバツ村と書かれた看板を、ちらほら見かけるあたりまで来ていて、16時くらいに、私たちはバツバツ村に到着した。窓から村内を見ていると、下校途中らしい子供たちが見えたが、大人はあまり歩いていないようだった。車は一軒の家、というより屋敷と呼んだ方がいい、大きな家の前で止まった。M が車から降りると、私も後に続き、二人でその家の玄関へと向かう。チャイムを鳴らすと、品の良さそうな中年の女性が出迎えてくれた。こんにちは。〇〇映像の M と申します。今日はお世話になります。遠いところからご苦労様です。今、父を呼んでまいりますので、少々お待ちください。そう言うと女性は、一度家の中へ引っ込んでいった。顔立ちが美しく、着ている服も上等で、金持ちの家だなと私は思った。しかし、その女性がなんとなく顔色が悪い、というより浮かない表情をしていたのが、私は気になっていた。いやいや、遠路はるばる。お疲れでしょう？家の奥から浴衣を着た、70代ぐらいの男性が姿を現した。猫背ではあったが、身なりがしっかりしていて、高い地位にいる人間だとすぐにわかった。私がバツバツ村の村長、Y と申します。バツバツ村へようこそおいでくださいました。村長は朗らかな顔で、M の近くにやってきて、M の手を両手でぐっと握り握手をした。村長は握手を交わしながら、私の方を一別する。失礼ですが、こちらの方はどなたでしょう？村長は M に質問した。紹介が遅れてすいません。こっちは私の助手です。私は頭を下げ、よろしくお願いします、と一言挨拶をした。そうでしたか。そうでしたか。あなたも遠くから大変でしたでしょう。村長は同じように朗らかな顔で、私の手をがっしりと掴み、握手をしてきた。その手は温かかったが、握る力は恐ろしく強く。私はこの老人に、何かアンバランスなものを感じた。それで、今日の撮影はいつから始めるのでしょうか？これから準備をして、9時から始めるつもりでいます。そうですか。そうですか。それまでゆっくり休むといいですよ。村長はそう言うと、家の奥の方へと戻っていった。私たちは先ほど出迎えてくれた女性、村長の娘さんに広い和室へと案内された。こちらのお部屋を、ご自由にお使いください。お食事は、7時以降でしたらいつでもご用意できます。何かご用の場合は、私に申し付けてください。
それだけ言うと娘さんは、先ほどの村長と同じように家の奥へと引っ込んだ。ややぶっきらぼうな言い方も気になったが、私はやはりそのなんとなく浮かない、影のある表情の方が気になっていた。そういえば詳しく説明してなかったな。ここが今日の宿泊場所だ。この村にはホテルとかがなくて、近隣から通うと不便だからって、村長さんが泊めてくれた。すごいだろ。私は車中泊も覚悟していたため、へえ、くらいにしか思わなかった。だが、撮影に村長直々の協力があるとは、実は思っていたよりも、大きな撮影なのかもしれないなとは思った。M は車から荷物を下ろしてきて、そのまま機材の点検を始めた。機材と仰々しく言っても、カバンには小型のビデオカメラ、小さいライト、小さな箱のような機械が複数と、何かのリモコンしか入っていない。やはり大した撮影ではないのか、と思っていた私に、M は手に持っていたリモコンを見せながら、説明を始めた。スイッチがあるのがわかるだろ？ここの1から4のスイッチだ。お前の仕事は車で待機しながら、俺が中に入ったら、このスイッチを順々に押すことだ。また後で確認するが、1のスイッチを、俺が中に入ってから10分後に、あとは5分おきに、数字の順に押してくれればいい？それはテレビのリモコンよりいくらか大きく、様々なスイッチが並んでいたが、私に関係があるのは、数字が書かれたテープのある、この4つだけというのは理解できた。私は M に対して、当然とも言える質問をした。これは何のスイッチだ？そんなの気にしなくていいさ。危ないものじゃないし、言った通りにやってくれればいい？難しいことじゃないだろ？ M は答えをはぐらかしたが、私はそれ以上追求をやめた。車での M の様子を思い出し、詮索をしたところで M には答える気が、さらさらないだろうと私は思った。夏とはいえもうすっかり日も落ち、娘さんに夕食を頼むと、立派なお膳に高級旅館のような、豪華な夕食が部屋に運ばれてきた。その午前や食器から村長という人物は、相当の財力を持っている人間だということが、見て取れた。最も見せつけられている、というのが正直なところだったが、しかし、我々を客人としてもてなしているということは、痛いほど伝わってくる。遠方から来ているというのは事実だが、このもてなしは、我々のような若造二人には、いささか過剰なもので、この状況は、自然なものであるとは言えなかった。時刻は20時半くらいで、先ほど点検した機材をカバンに戻し、M と私は村長の家を出発しようとした。玄関を出るとき、村長が再び奥から出てきて、お気をつけて、と、変わらない朗らかな顔で、我々を送り出した。わざわざありがとうございます、と、こちらが礼を言いたくなるところだったが、それだけ言うと、村長はさっさと奥へ戻ってしまった。私は助手席から村の様子を眺めていたが、出歩いている人はゼロで、対向車ともすれ違わず、寂しい雰囲気が村を覆っていた。移動時間はほとんど一瞬で、村長の家から5分とかからずに、車は M が目的地と称する場所へと到着した。目的地だと M が説明したのは、1階建ての小さい一軒家だった。それは庭と呼べるスペースもほとんどない、狭い土地に立つ、一軒どこにでもある民家なのだが、異様なのは、その外見があまりにも綺麗だったことだ。確かに土の部分は雑草が生い茂って、長い間人がいないということはわかる。だが、外壁や見えている限りの窓ガラスには、劣化や汚れというものが皆無であり、その土地と建物とのコントラストが、異様としか表現できなかった。立地にしても、村の中心からは離れていたが、周囲には電灯のついた民家が、何軒も並んでいたため、ここが偏僻なところという印象は受けない。不自然なところが微塵もないこの住宅地に、このアンバランスが堂々と存在し、おそらく誰もそれを気にしていないことが、私には不気味であった。何も気にしていないのか、M はさっさと運転席から降りて、機材を取り出し始めた。手にライトと、あの箱のような機械を複数持って、これから準備をしてくるから、車で15分くらい待っていてくれ。と、私に告げた。M は物怖じする様子もなく、一軒家のドアを開けて、スタスタと中へと入っていった。施錠はされていなかったようで、撮影だから、あらかじめ開けてあったのだろうか。そんなことを考えて待っていると、すぐに M は帰ってきた。それから改めて手順の確認が行われ、車から M が家の中へ入っていったことを確認したら、時間を見ながら順番にボタンを押す、私の仕事内容に変化はなかった。それじゃ本番行こうか。M はビデオカメラを手に持ち、一軒家へと向かう。一軒家の前で、M は自分にカメラを向けて何か話した後、中へ入っていった。それを確認した私は、スマートフォンの時計を見ながら、スイッチを押す瞬間をじっと待つ。虫の声しかしない中、私は液晶画面とにらめっこを続け、10分が過ぎたその瞬間に、躊躇せず1のスイッチを押した。
スイッチを押すと、何やら赤いランプが一瞬ついた以外、何も起こらなかった。私はちゃんと作動したのか、少し不安になったが、確かめる術がない以上、やや緊張しながら次の5分を待って、スイッチを押し続けた。次のスイッチを押しても、やはり赤いランプが光る以外に、何も手応えはなく、最後のスイッチを押した時、私のシャツは汗でぐっしょりしていた。4のスイッチを押してからのことは、何も聞いていないため、私は車の中でじっと待っていたが、15分ぐらいで M は戻ってきた。M はトランクを開け機材をしまい、運転席まで小走りでやってきた。オッケーオッケー、無事に撮影終了。機材も全部回収したからこのまま帰ろう。M はケロッとした顔をしながら、運転席に乗り込み、車を発進させる。5分は少し短かったな。8分ぐらいが、ちょうど良かったかもしれない。M は肩の荷が下りたように、いろいろと独り言を言いながら、運転をしていた。私はなんだか、すんなりと撮影が終わってしまったので、肩透かしを食らったような気持ちだった。そもそも撮影の内容を知らない以上、肩透かしも何もあったものではないが、まあ終わったと言っているから、いいのだろうと考えていた。22時くらいに村長の家に帰ると、再び娘さんが出迎えてくれ、私たちに風呂場の場所を案内してくれた。自由に入っていいということを告げると、やはり奥の方へさっさと戻っていった。部屋に戻るとすでに布団が2つ敷いてあって、私はいよいよ恐縮したような気持ちになり、そのまま風呂へ入って、すぐに寝てしまった。次の日、M に起こされて時計を見ると、7時を少し過ぎたくらいだった。起きてすぐ娘さんが、朝食を昨日のようにお膳に乗せて運んできた。やはり、一般家庭の朝ごはんにしては手が込んでいて、昨日の夕飯が思い出される。朝食を食べていると、ゆっくりと襖が開き、そこにスーツ姿の村長が現れた。村長は相変わらずほがらかな顔で、おはようございますと、我々に声をかけてきたので、私たちも急いで立ち上がり、挨拶を返した。昨日の撮影はどうでしたかな？うまくいったでしょうか？いい出来ですよ。順調に撮影できているので、予定通り今日の午前の分で、撮り終えられそうです。ああそうですか。それは大変結構ですな。村長は笑顔を浮かべながら、M の報告を聞いていた。今日の撮影場所には、娘が案内をしますので、私はこれから、役場に行かなければいけませんので、これで失礼します。町の方へ出かけますので、今日はもうお会いできませんが、本当によく来てくれました。そう言い終わると村長は深々と頭を下げ、私たちもこちらこそと急いで頭を下げた。村長が玄関から出ていく音を、確認した私たちは座って、食べかけの朝食に再び手を伸ばした。箸を伸ばしながら、M が口を開く。予定通り俺は午前中、村のいろいろをまた撮影しなきゃいけないが、お前はどうする？撮影は俺一人で全部やるから、ここで11時くらいまで待つか？ずっと待っているのも退屈だから、少し外を歩いてきてもいいか？村の端の方から、海がよく見えるらしいじゃないか。時間までには戻るからさ。そうか。迷子にならないと約束できるなら、好きに出かけてくれ。ただ、車は俺が使うから歩いていけよ。大丈夫だよ。昨日調べたら30分ぐらいで歩いていけるらしいから、これからの行動の確認をした私たちは朝食を終え、支度をしてそれぞれの行動を開始した。M は娘さんを助手席に乗せて車を出発させ、私は少し遅れて、財布とスマートフォンを持って玄関へと向かった。村長の家は、日中お手伝いさんを雇っていて、私はそのお手伝いさん、見た感じ70歳くらいのおばあさんに、見送られながら村長の家を出発した。通学、通勤の時間帯は少し過ぎていたためか、やはり村内の人通りはまばらであった。たまにすれ違うのも大抵、腰の曲がった高齢者ばかりで、若い人とすれ違ったという記憶はない。一本道の大きい道路をしばらく進むと、私は予定通りの時間で、目的地の海辺へとたどり着くことができた。結論から言うと、その光景は私の想像とはかけ離れた、ひどいものだった。濃い青色の海自体はいいが、砂浜にはゴミやら枯れ木、海藻などが打ち捨てられ、お世辞にも綺麗とは形容できないものだった。10分ぐらい海辺を歩いてみたものの、私はすぐに村長の家へ帰ろうと、さっさとこの海辺を後にした。日差しが強くなり、気温も上がってきたようで、私は汗をかきながら歩いていた。途中で海辺にあった自動販売機から、何か買っておけばよかったと、後悔をしていた。村内で自動販売機を見かけた記憶はなく、自動販売機を探すため違うルートにしようと、私は雪とは少し違う道路を選ぶことにした。自動販売機は見つからなかったが、道中小さな個人商店を発見することができ、渡りに船だと私は店内へと入った。いらっしゃい。メガネをかけた老人が、レジのある机のそばに座っていて、私に声をかけた。
店内には色々な食料品や米の袋が並んでいて、端の方に複数のペットボトル飲料の入ったクーラーがあり、そこから2本を取り出し、私はレジへと向かった。お兄さんはどこから来たの？こんな遠くまで。老人は私がよそ者だということを見破っていた。小さな村だから、知らない人間に気づくのは不思議なことではないだろう。東京ですよ。車で8時間くらいかけてきました。それは大変でしたな。何もない村へようこそ。わざわざ何をしに？数十分カメラ回すためだけに来ました。いやー、くたびれましたね。袋詰めをしていた老人の様子が少し変わり、私の顔をじっと見つめてきた。お兄さん、テレビ局の人かい？いえ、なんとかっていう映像制作会社ですよ。名前なんて言ったかな？老人は急に立ち上がり、店内に誰もいないことを確認して、私に詰め寄った。あんた、体はなんともないかい？え？いや、なんともありませんけども。そうか、でも、今後体の調子が悪くなった時には、病院の他に、お寺とか、神社とか、そういうところに相談に行きなさい。わかったね。私はこの老人が何を言いたいのかを、理解できていなかったが、その様子から、本気でこちらのことを、心配しているということはわかった。はぁ、わかりました。気をつけます。代金を支払い私は店を出たが、老人は店先まで出てきて周囲を見渡し、不調があったらすぐだよ。と、念押しをして見送ってくれた。私は買った飲料を口にしながら、今のは一体何だったのだろう、と思いながら、人を急いだ。帰ってきたのは10時過ぎくらいで、M はまだ帰ってきていないようだった。お手伝いさんがお茶とお菓子を出してくれ、私は部屋で M が帰ってくるのを待つことにした。あなた方は、どういうお仕事の人ですか？お手伝いさんは私にそう質問してきた。どうやらこの人には、私たちが何をしにこの村に来ているのかを、知らされていないようだ。撮影に来たことを伝えると、映画を撮りに来たのですか？と、驚いたようだが、映画とはちょっと違うと説明した。何にしても、この村が舞台になるというのは、めでたいことです。と、とても満足そうな表情を浮かべていたが、肝心の内容が心霊番組であるため、私は内容に触れず適当に相槌をした。車の止まる音がして、M が帰ってきた。全部無事に終わったよ。俺の荷物と機材は車に積んであるから、このまま帰るよ。私は自分の荷物を持って、玄関へ向かった。玄関先で娘さんとお手伝いさんにお礼を伝え、私たちは車に乗り込んだ。お手伝いさんは、笑顔で手を振りながら見送ってくれたが、娘さんはやはり、少し浮かない表情をして見送りに立っていた。それから、雪と変わらない時間をかけ、車は私のアパートの前まで戻ってきた。M は封筒を私に手渡し、今回は本当に助かった。また一段落ついたら連絡するな。と言って、車を発進させた。行儀が悪いが、すぐに封筒の中を確認すると、1万円札が2枚入っていて、他には何も入ってはいなかった。1ヶ月ぐらいが経ち、私は給食活動をしながら悠々と過ごしていた。暇だったので、私はあの時 M が撮影した動画が、どうなったのか気になり、いろいろな動画共有サイトを、探してみることにした。心霊、廃墟、恐怖、など、キーワードを打ち込み検索してみると、ある動画のサムネイルに、あの一軒家が映ったものがあり、これだと思った私はその動画をクリックした。動画のタイトルは、突撃調査、怨霊と遺産が眠る呪われた一軒家、であり、私はうさんくさいものを感じながら、動画ページを見ていた。投稿日は、撮影に行った日から2週間過ぎた頃、結構な再生回数で、コメントも複数あり、ある程度反響のあった動画のようだ。動画を再生すると、会議室のような場所で、サングラスをかけた M が座っていた。M は視聴者に向かって挨拶をした後、今回の調査対象の説明を始めた。今回調査するのは、ある廃墟です。場所は〇〇県の海沿いにある小さな村で、その廃墟、なんと呪われています。その廃墟には昔、お金持ちのおじいさんが一人で住んでいたけど、ある日突然、脳出血で亡くなってしまった。それから財産整理がされたけど、銀行口座は空っぽ、おじいさん名義の土地や株券もゼロ。なので家に札束とか金の延べ棒が、隠してあるかもしれないと、親族が家を調べに行った。探している途中、その一人が突然苦しみ出して、救急車で運ばれたが、そのまま死んでしまった。死因はなんと脳出血。偶然とは思えなかった親族は、遺産を探すのを諦め、それ以来その家は、封印されているということです。説明の後、M は意気込みを話し、僕は幽霊より、札束の方が気になります。と、言い放った。画面は変わり、車の窓からそんな絵を映した映像になった。見てください。バツバツ村。
ここですね。村名が書いた案内板は、モザイクがかかっていたが、その後にちらっと映った看板には、モザイクがかかっておらず、村名がわかる状態だったことを、私は見逃さなかった。事実コメント欄にも、村名を指摘するものがいくつもあり、バツバツ村の正体はすでに公然のものとなっていた。探索の前に、周辺住民に聞き込み調査を、行いたいと思います。M がカメラを持って村内を歩いていると、向こうから若い男性が歩いてきた。今この村にある、呪われた廃墟について調査しているんですけど、お話を伺えますか？呪い？ちょっとわからないですね。男性はそう言って、すぐに去っていった。続いて、中年の男性にインタビューしている画面に変わり。あそこはね、確かに人が死んでいるね。二人ぐらい死んだって聞いたよ。それから人が住んだって話は聞かないな。呪い？それはわからないな。さらに M は畑の脇の道を進んで、農作業をしている高齢の女性に声をかけた。ああ、あの家ね。確かに金持ちのじいさんが住んでいたよ。いつ死んだかは覚えてないね。そう、そのじいさんの財産が見つからないって、村で噂になっていたよ。その財産を探しに息子たちが探しに入って、何人か死んじゃったっていうのも聞いたね。後のことは知らないけどね、村の人間はあんまり近づかないよ。どうやら金持ちのおじいさんと、その親族が亡くなったというのは、事実のようです。夜を待って、突撃調査をしたいと思います。そして、おじいさんの財産は、今も眠っているでしょうか？見つけたら私は車を買いたいと思います。少しぐらい、視聴者さんに分けてあげてもいいですよ。画面は夜になっていて、M はあの一軒家の前に立っていた。私が車から見ていた光景と同じで、ここからは私もいた、あの時の映像であることが分かった。それでは調査を始めていきます。M は家の中へ入り、家の中が映し出される。意外と綺麗ですね。まずは今から探しに。いや調査をしていきましょう。家の中は M が言うように埃が溜まった以外、破損や汚れがほとんどなく、異様に綺麗な状態だった。外壁の様子と重なるものがあったが、外の様子はあまり映っていなかったため、私以外の視聴者には、あの異様さは伝わっていないはずである。リビングと台所を探索していると、何かが落ちるような物音がした。あれ、今何か落ちた？ M はそれほど気にしない様子で、探索を続けていた。リビングを出ようとしたところで、今度は人のうめき声のようなものが聞こえた。今何か聞こえたよね？え？風の音？その後リプレイと称して、同じ映像が何回か流れた。少し怯えたような M は、奥に寝室があるようなので、そっちに行ってみましょう。と、寝室に向かう。6畳くらいの和室に入り、残っていたタンスや押し入れの中を調べていると、今度は別の部屋からバタン、と、何かを閉める音が聞こえた。え？え？と言いながら、M は台所に戻り、食器棚の前に立った。これが閉まる音だよね？さっきの、でもこれ閉まってたよね？おかしくない？ M はとても怖がる様子を見せて。実は他にも部屋があって、客間？なんだけど。なんでもそこで親族の方が倒れたらしいです。と、奥へ進むのを躊躇した。それから、ゆっくりと廊下を進んでいたが、廊下の奥の方から、大きいガラスの割れる音がした。画面が大きく揺れ。ダメ。もうダメ。調査中止。中止、これ以上は無理。と、走って逃げ出す様子が映し出された。再び家の前で、M は息を切らしながらカメラを自分に向け。呪いは本当です。遺産とかもう知らない。ここには絶対入らない方がいいです。再調査もなし。とにかくこれで調査は終了です。皆さんさようなら。ここで動画は終わっていた。視聴を終えた私は唖然とした。私が押したスイッチは、動画内の4つの音の再生ボタンで間違いだろう。映像に種があって、それを演出として認識しているのなら、それは大した問題ではない。だが、私が裏側を知っていることを差し引いても、この映像は露骨でわざとらしく、心霊映像としては質が低いと、言わざるを得ないものだった。そして、私が心配したのは、こんな映像を作られた村長のことだった。あれだけ協力的な態度であった村長が、この映像を見たらなんと思うか。そればかりか、自分の村が心霊スポットとして、多くの人間に紹介されたのだ。まともな人間なら快く思うはずがない。村長は映像の内容を、知らされていなかったのではないか？そうとしか思えなかった。調べてみるとその映像会社は、突撃調査〇〇というシリーズで、複数の動画を公開していた。いずれも怪しい店やうさんくさい商品の調査といった、どちらかといえばアングラな雰囲気の動画であり、その中にこの心霊と称する動画が一本、ポツンとあるのである。
この動画以降2本の動画が投稿されていたが、どちらも心霊とは全く関連のない、内容の動画であった。私は M を軽蔑して、程度の低い映像制作会社の金儲けに、手を貸したと、今回の撮影を切り捨てるつもりだった。だが、その解釈では片付けられない、理解できないことを私は思い出した。そう、あの商店で私に話しかけてきた、老人のことである。老人の話す内容は、不可解と言わざるを得ないが、態度自体は真面目で、本心から出たであろう誠実なものであり、老人の言葉は、嘘や脅かしではないだろう。それに私は、撮影の内容を一言も話していない。だが、老人は、撮影の内容と日時を知っていたとしか、思えない口ぶりだった。でなければ、前日心霊スポットと称される場所を、撮影してきた私に、あれほど的確で適切な言葉を、かけられるはずがない。老人の言葉が真実で私の身に良くないこと、それこそ呪いが起こるのだとすれば、この映像は何なのだろう？本物の心霊スポットだったなら、演出を加える必要は何だ？そもそも最初から演出を加えるのなら、適当な近場の廃墟で撮影すればいい。なぜあんなところまで行く必要があった？私は M に聞いてみようと考えたが、最初から何も説明がされなかったのだから、何かを聞ける可能性は低い。私が動画の裏側を知っているなら、なおさら話さないだろう。最終的に私の取った手段は、あの老人に直接聞いてみることだった。あの商店の名前は覚えているから、電話番号もわかるだろう。電話で聞いて何も聞けないなら、それまでだ。さすがに、その商店のホームページは存在しなかったが、過去にバツバツ村で発行された、商品券のホームページに、使用可能店舗の一覧があり、そこにあの商店も載っていて、電話番号も一緒にあった。はい、バツバツ商店です。電話越しのため確信は持てなかったが、あの時の老人だった。突然で申し訳ありません。私は以前丸月末日にそちらで買い物をした、映像会社のものです。映像会社と喋ったところで、老人は慌てたように口を開く。あの時のお兄さんですか？あの、体は大丈夫ですか？何か悪いこととか。特に不調はないのですが、そちらに伺いたいことがありまして。何でしょう。老人の声は少し震えていた。私はあの時の撮影について、上からは何も聞かされていません。ですが、あの時あなたに言われたことは、よく覚えています。ですが、その意図が今でも、私にはよく理解できていません。それで、直接聞いてみようと思い、番号を調べて電話しました。電話口の老人は少しの間黙っていたが、口を開いた。わかりました。すべては我々の村の問題ですから、関係のない人を巻き込むことは、心苦しいと思っていました。最初からお話ししましょう。ただ、電話ですと、長くなるということもありますが、他の村民に聞かれると、いろいろとまずいことになります。なので、お手紙でお伝えしたいのですが。私は住所を伝え、老人は数日以内に郵送すると、約束をしてくれた。話がすんなりと進んだことに、拍子抜けした思いと、他の村民に聞かれるとまずい出来事に、自分が関わっていたと思うと、そりゃ恐ろしいという気持ちにもなった。いずれにしても、私はあの老人からの手紙を待つしかなかった。数日後、本当にあの老人から封筒が届いた。中には2枚の簡素な便箋が入っているだけで、他には何もない。いかに手紙の内容を掲載する。一部表現を変えているが、内容に修正はない。あの日、あなたが撮影で訪れた家では、不可解な不幸が起こっています。あの家に入った、解体業者の一人が亡くなり、さらには会社要員の一人が、介護の必要な状態になってしまうという、出来事がありました。私があの時声をかけたのは、そのことを知っていたからです。そもそも、あの家が誰の家かということを話します。あれは K という、私と幼馴染であった老人の家です。K は私と同じ村の小中学校に通っていましたが、勉強がよくできたので町の高校へ進みました。村にいた K の母親は、K が都会の大学に進学して大企業に勤めたと、自慢げに話していました。少しして K の両親は他へ引っ越していったので、その後のことはわかりませんでしたが、この村には、都会の大企業に勤めるほどの大した奴がいたと、K はこの村の昔話のような存在になっていました。一年ほど前、私の商店に男が訪ねてきました。その男を一目見た私は、すぐに K だとわかりました。K は、久しぶりだな、と話し、今日は時間がないからと、簡単に状況を話してくれました。この村に戻ろうと思って、今村の外れに小さな家を建てている。あと2ヶ月で完成するから、引っ越しが済んだら、ゆっくり話をしよう。そう告げると K は帰っていき、2ヶ月後に K は約束通り、2人
再び私のところを訪ねてきました。それから私と K は、村内の他の旧友と共に酒を飲んだり、出かけたりと楽しい時間を過ごしていました。そして、あれから K がどう過ごしてきたかも知りました。K は確かに大企業に就職し、商社マンとして世界中を駆け巡っていました。しかし、仕事が忙しくて結婚もできず、会社もバブル崩壊で死にたいになったが、ある程度の地位にいた K は、若い社員のために安い給料で、身を粉にして働き続けたそうです。そして最近の健康診断で病気が見つかり、今のところ治療法はなく、寿命は数年と医者から告げられました。ならば会社を辞め、生まれ故郷に帰って余生を過ごそう。そう考えて K はなけなしの貯金と、あってない退職金で家を建てて、村へと帰ってきたのでした。ことの発端は、K が村に戻ってきて2ヶ月が過ぎた頃でした。夕方に突然、私の家村長が助役などの側近を連れて、やってきました。村長が直々に家を訪ねるなど、何か大変なことがあったのだと思い、私は家族と共に緊張して話を聞いていました。村長は直接的な表現を避け、回りくどい言い方をしましたが、その真意は、K と付き合ってはいけない、ということでした。この現代において信じられないと思いますが、この小さな村では、村長の存在は果てしなく大きいものです。私が商店を営業できているのも、それは村長が許可しているからという事実が、純然と存在していて、他の業者や農家も同じです。私は理由を聞こうとしましたが、村長のやることに、口を挟むということの意味を考えると、首を縦に振る以外のことはできませんでした。次の日から、村内で K を見かけることはなくなりました。この達氏は村内に知れ渡ったはずでしょうし、K自身もそのことに気づいていたはずです。それから2週間が経って、友人から K が死んでいたということを、聞かされました。定期的に受診している町の病院から、連絡がつかないと役場に連絡があり、職員が電話するが連絡が取れず、自宅に訪問すると車はあるが反応はない。警察を連れて家に入ると、そこで K が死んでいるのが発見されました。いつ死んだのか、どうして死んだかも伏せられ、親族のいない K は、誰に見送られるでもなく人知れず火葬され、村外れに無縁仏として葬られたのです。私は友人から、なぜこんなことになったかも聞かされました。元凶は村長でした。今年は村長が初当選してから、10年という節目の年で、村長はその記念日として、公園の整備計画を考えていて、村の古い公園に噴水やら休憩所やら、豪華な設備を作ろうとしていたようです。しかし、いくら強大な力を持つ村長とはいえ、厳しい村の財政から、公園の整備に多くの予算を割くことはできません。そんな中で村長が目をつけたのが K でした。K をよく知らない村民の中には、K は都会から帰ってきた成功者で、ふるさとを捨てて荒稼ぎをした末に、隠居しに戻ってきたと、心よく思っていない人もいました。村長もその一人だったのでしょう。K は村長からの寄付の申し出を断りました。そもそも寄付するだけの金を、K はもう持ってはいませんでした。役場に戻った村長は、K を、勝手に戻ってきながら、田舎者に出す金はないと言い張る、下劣で、恥知らずな視線と、と蔑み、憤慨したそうです。そして、その日のうちに、村内を回って先の達しを行ったのでした。K が死んだ後に、本当はいけないことですが、医療費の精算などで、K の本当の所得を知っていた。村長の側近の一人が、あまりに忍びない、と話してくれたそうです。やりきれない思いは、私も友人も一緒でした。しかし、この事実をどうすることもできず、この村で生きていく以上、過ぎたこととして、口を閉ざすしかありませんでした。K の死を聞いてから1週間もしない日、K が住んでいた家の前に、複数のトラックがやってきました。通りかかった人が事情を聞くと、この家を取り壊す、と言ってきたのです。この家は最近建ったばかりだ、なぜ壊す?と聞くと、村長からの依頼だ、と、こっそりと教えてくれたようです。そんなやりとりの折、K の家の中から大きな声が聞こえました。ここから先は噂話ですが、中を調べていた40代の作業員が、胸を押さえて急に苦しみ出し、病院に運ばれた。原因は心筋梗塞ですぐに治療が行われ、一命を取り留め状態も安定していたが、どういうわけか、その日の深夜に死んでしまった。さらにその3日後、一緒に家の中を見ていた20代の作業員が、深夜に脳出血で倒れた。命は助かったが体に麻痺が残り、一人では生活できない状態になってしまった。若い人、ましてや20代の健康な人間が脳出血など、聞いたことがないと、病院の医師が驚いていたと言います。
また、K の家を訪問した、役場の職員と警察官も、実は骨折などの重い怪我をしていたようです。この家で何が起こったかを知っていた、解体業者は、この作業員の一連の不幸を、偶然ではないと判断し、解体の仕事を辞退しました。この出来事は、村を越えて近隣市町村の業者にも伝わり、どこも解体を引き受けるところは、ありませんでした。しかし、村長は家の解体を諦めず、最初の業者に、こちらの負担でお払いをやるから、と、この辺では有名な、神主を呼ぶことを提案しました。後日作業員と村長が立ち会い、お払いが行われました。神主は車から降りてその家を見るなり、私には手に負えません、とすぐに帰ろうとしました。村長は神主を引き止め、どうしてだ、と詰め寄りました。この家には、とてつもない怨念が渦巻いている。それはこの家に入る者を、見境なく攻撃するだろう。いわば呪いだ。この家に入れば、また命を落とす者も出るだろう。この家は誰も入れないように封印しなさい。そして呪いが薄まり消えていくまで、触れないことだ。それを言い残し、神主は早々に帰っていきました。この神主は広く流し出た人物で、この発言が広まると、いろいろ解体を請け負う業者はなくなりました。それでも村長の執着は消えませんでした。そしてある日、側近にこう話したのです。あの家が呪われているなら、存分に呪わせてやればいい。そうすれば呪いは早く消えるだろう。呪いだって有限のはずだ。死んでまで人を不快にする、あの忌々しい視線度の家を、一日も早く消し去らなければいけない。これは私の責務だ。それから村長は PR 動画作成という名目で、予算を回すよう命令しました。職員の一人が内容を質問すると、恐ろしい剣幕で怒鳴られたそうです。それからご丁寧にも村の広報に、丸月丸日と丸日、村内で撮影をするため、邪魔をしないようにとお達しが掲載されました。その日にちは、あなたが私の店に来た日にちと同じです。撮影の内容について、村民には何も知らされていませんが、村長の側近は K の友人だった私たちに、その動画の目的を話してくれました。世の中には怖いもの見たさに、心霊スポットと呼ばれる場所に、ありがたがってやってくるバカがいる。そいつらを利用しよう。それに金目のものがあると言っておけば、犯罪者のような連中も来るかもしれない。この際誰でもいい、よりたくさんの人間を、あの家に引き入れなければ。村長はそんなことを言いながら、一人で動画のシナリオを考え、出演者を職員から選び出し、遠く離れた都会の、何も知らない会社に撮影を依頼したのです。あなた方の制作した動画は、呪いをよその人間へなすりつけるための、呼び水だったのです。何も知らないあなたを、責めるつもりは毛頭ありません。すべては私たちの村の問題であり、このような人間を村長に選び、何もすることができなかった、我々村民の弱さの問題です。私はこの村の問題で、あなた方や真意を知らない来訪者が、苦しむことになることがとても心苦しい。ですから、私はすべてをお伝えしました。これが唯一、私のできる罪滅ぼしです。勝手なことばかり申し立てましたが、本当に体にだけは気をつけてお過ごしください。手紙を読み終わった私は、M にメッセージを送った。2日経っても反応がないので、電話をかけたが繋がらない。次の日時間帯を変えて電話したが、やはり繋がらない。今日に至るまで M と連絡が取れない以上、M がどうなったか知る術はない。M はあの日、どこまでを知っていたのだろうか。そして、私があれから大きい病気や怪我をしていないのは、あの日、余計な好奇心を持たずに車にいたからだろうか。正解を知らせてくれる者はいないし、不正解だったものを探すにも手間がかかりそうだ。あれからのバツバツ村について、私は何も知らない。少し調べれば今の村長が誰か、村内の公園、あの商店のこともわかるだろう。だが私はそれをしない。あの村は3年前のあの状態のままでいればいい、消えてなくなるな。その集体を晒し続けろ。あの綺麗な一軒家の壁が汚れ、ひび割れ、朽ち果てていくまで。あれは私が小さな子供の頃、1980年代のおしまい頃のことですので、もう30年以上前になります。随分と昔のことですし、そろそろ他所様にお話ししても問題なかろうと思い、お話しします。ただ、あまり言いふらして、皆様自身の身に、何か触りがあってもいけませんから。どうかあまり面白おかしく、不意調することのないようにお願いいたします。私は北海道の田舎町の出身ですが、母方の祖父母の家は、日照峠を越えて東に行った、さらに田舎の町にありました。嫁さんと結婚するときに随分と反対されて、親兄弟とは疎遠になってしまいましたから。
はっきりとはわかりませんが、おそらくあそこにはもう、誰も住んでいないでしょう。祖父母はまだ健在だとしても、そろそろ90歳を過ぎているはずです。施設に入ったか、あるいはもう奇跡に入ったかして、あの家にはもういないだろうと思います。祖父母は曽祖父と同居していましたが、その祖父母が現在90歳過ぎのはずなのですから、曽祖父にしても、もはやこの世の人ではないでしょう。それに曽祖父はこれからお伝えする出来事で、どこに行ったのかもわからなくなっています。何でもない田舎町に住む親類の話なのですが、私には一つだけ、他所様とは異なる事情がありました。曽祖父は、宗教の教祖のようなことをして、暮らしていたのです。この宗教は、隣町にある山を本尊とする、一種の山岳信仰だったと聞いています。私が生まれる前に、最愛の人である曽祖母が亡くなって、深い悲しみに泣き暮らすうちに、いわゆる神がかりのような状態になり、何でも曽祖父は、死者の声を聞けるようになったのだとか、いうことでした。曽祖父の仕事には、いくつかの種類があったようです。まず、依頼人からいくらかのお布施を頂戴して、個人の魂を自分の体に憑依させることで、ほんの束の間だけお話をさせるという、霊媒のようなことをしていたのだそうです。大抵は、親族の方が亡きご家族にただ再会したくて、ご依頼されることが多かったようですが、中には交通事件の被害に遭われた方のご遺族が、個人の恨みを晴らすべく依頼する、という、穏やかでない話も、あったように伝え聞いています。また、何らかのおまじない、火事祈祷のようなこともやっていたようです。何分小さい頃のことで、詳しいことはわからないのですが、曽祖父のところには、神社にあるような荒縄に白い紙の飾りがあったり、鏡が祀ってあったりする一方で、仏像のような鈍い金色を称える像も、いくつか鎮座していたのを覚えています。線香の匂いや煙が立ち込める、独特な雰囲気の中、曽祖父が低く深い声で、経文のようなものを唱えて、何がしかの儀式をしていたのも、記憶に残っています。私は祖父母にとっての初孫でしたから、祖父母からも曽祖父からも、猫可愛がりに可愛がられたものですが、この儀式については、おっきいじいちゃん、何しているの?と尋ねても、子供は知らん方がいい。と、いつもはぐらかされていました。未だに曽祖父の宗教については、インターネットでも断片的に、調べることができますが、これがどうも本時衰弱説的な、仏教的な要素と神道的な要素の、入り混じる宗教だったようです。高齢の信徒の方たちを引き連れて、四国88カ所巡りをしたり、山伏のような格好をして、山に入ったりして修行していたようです。あの出来事が起こった日は確か、夏休みや冬休みなどの長期休暇ではなく、普通の週末だったろうと思います。夏休みや冬休みには決まって一緒に遊び回った、いとこたちの記憶が、その時に限って全くないからです。何月何日ということまではわかりませんが、初夏という感じの爽やかに晴れた日でした。仏像があるお堂などの宗教施設と住宅とを兼ねた、曽祖父や祖父母の家に、両親に車に乗せられて、出かけていったのだろうと思います。もっとも、宗教などと言われても、よくわからない、小学校に入りたての子供のこと。普通の家よりもうんと広いその場所が、私は嫌いではありませんでした。いつもお堂の横の和室にいて、写経をしている、西川さんという、信徒のおばあさんのもとを、最初に私は訪ねました。坊ちゃん、遊びに来たのね。うん、西川さんはまた漢字の練習しているの?ありがたいお経を写して、修行しているんですよ。先生のお言いつけでね。おっきいじいちゃんは?神明先生なら、お部屋でお休みです。寝てるの?お勤めで疲れていらっしゃるの。起こさないようにね。つまんないな。僕、探検してくるね。危ないから、あまり遠くに行ってはいけませんよ。はい。線香臭い建物から、私は外に出ました。眩しい日差しに目を細めたのを、よく覚えています。お堂の中は、直射日光が入らないようになっていて、どうも薄暗いのでした。そしてその薄暗いお堂で、お線香の匂いの立ち込める中、ろうそくの火が、いつまでもチロチロと、怪しく揺れ動いているのでした。そんな中にいて、曽祖父が絶対に住んでない、絶対に触ってはいけない、という、真ん中に置いてある鏡の方を、じーっと見ていますと、どこからともなく、鈴やお鈴が鳴るのが聞こえてきて、急に頭がクラクラするような、不思議な心地が時折するのです。その時も、私の足元が急にぐにゃりと斜めに傾きました。慌てて外に出ると、外の眩しい日差しにほっとしました。世界もまっすぐに戻りました。外はよく晴れていましたが、春先の北海道では晴れていても、15度にも届かない時があります。爽やかな日差しで、空気も澄んでいましたが、少し肌寒いくらいでした。私は気を取り直して、外で遊ぶことにしました。
しかし、弟は当時まだ赤ん坊で、いとこたちも、その時には居合わせませんでしたから、一人遊びにすぐに飽きてしまいました。私は何か面白いものを探して、敷地内をうろうろと歩き回りました。そうして、正面玄関から見ると右手にある丘って口の、すぐ横にある小さなドアが目につきました。それは、曽祖父や祖父母が、室と呼んでいる、空間への入り口でした。高さは普通の玄関ドアの半分くらいで、アルミか何かでできた、窓のない銀色のドアでした。ドアは地下にある室へと、繋がっているものの、暗くて階段だから危ないという理由で、私が行くときには、いつも施錠されていました。祖母に何があるのか、一度尋ねてみましたが、漬物をつけているというような、退屈な返事が返ってきて、しばらくはその存在さえ忘れていました。ところが、何気なくドアノブを回してみると、カチャリという音を立てて、ドアが開いてしまったのです。私は静かにドアを開けて、恐る恐る中を覗き込みました。暗くて何も見えませんでしたが、何か妙な匂いがしてきました。私は隣の丘って口にある靴箱の上に、小さな赤い懐中電灯が、いつも置いてあるのを思い出しました。その日もいつも通りに懐中電灯があったので、それを拝借して、早速探検を再開することにしました。キーッと言って小さなドアが開きます。小型の懐中電灯の弱々しい光が、あたりを頼りなく照らし出しました。室の中は、何と表現すればよいのかわからないような、妙な匂いが充満していました。どことなく甘いような、生臭いような、正直なところ、不快なくらいでした。祖母が漬物をつけていると、話していたのを思い出し、無理に自分を納得させて、先に進んだのを覚えています。幼稚園の頃に見ていた、特撮物の悪役の味と思い出しました。本当に悪い奴らがいたらどうしよう、という気持ちが半分。どうせ漬物を入れてある容器くらいしかないだろう、という気持ちが半分、というところでした。どこからともなく、くちゃ、くちゃ、と湿った音が聞こえてきます。思ったよりも長い階段を下り切ったところ、四角い狭い部屋のようなものに行き当たりました。周囲には青いポリバケツのようなものが、たくさんありました。一瞬ゴミ箱かとも思ったのですが、多分この中に大量の漬物があるのだろう、と思い直しました。恐ろしい気持ちを押し殺して、懐中電灯をむやみに振り回して、周囲を確認します。右手に何か光りました。どうやら水道の蛇口のようです。先端には、緑色のホースがついています。そして、台所のような、金色の調理台らしきものも見えてきました。しかし問題は、それにべっとりとした赤黒いものが、それも大量に乗っていたことです。叫び出しそうになるのをこらえて、それが何なのかを私は確かめました。何のことはない。バラバラにされた魚と、魚の綿です。子供心に、多分酒だ、と思いました。生臭いのは、これのせいだったのでしょう。伊豆市でも作るのかな、とその当時は思いました。伊豆市というのは、北海道のように寒い地方の郷土料理です。当時は伊豆市だとしか思わなかったのですが、発酵食品ですから、冬を越した暖かい時期に作ろうとしても、発酵どころか腐敗してしまいます。つまり、あれは伊豆市の材料などではなかったはずです。あの大量の生魚が何だったのかは、今もってわかりません。今度は左の方を見ました。大きな、丸い鏡が置かれていました。その瞬間まで気づきませんでしたが、手前には細いろうそくが2本、ゆらゆらと小さな光を放っており、線香立てからはお香が煙っていました。さっきまで、ここに誰かいた？そういえば、いつも鍵のかかっている室の入り口も、今日だけは開いたままでした。もしかしてここにいた誰かが、今この瞬間にも戻ってくるのではないか。自分でも鼓動が早まり、息が苦しくなってくるのがわかりました。その時、引きずるような足音が、会場から聞こえてきました。誰だろう？私はとっさに懐中電灯を消しました。真っ暗な室は怖かったですが、それよりも、黙って室に入ったことを見とがめられる方が、私には恐ろしかったのです。足音はしばらく、何かを探してうろついていましたが、また近づいてきました。生臭い室の中で、私は必死に息を殺していました。背中に嫌な汗をかいて、シャツがじっとりと濡れていました。キーッという音が鳴って、とうとうあの小さなドアが開きました。あら、開いているわ。奥様ったらダメね。坊ちゃん、坊ちゃん、どこですか？新都の西川のおばあさんでした。逆光でよく見えませんが、腰をかがめて、小さなドアから、こちらの様子をしばらく伺っているようです。ここには私がいないと判断したのか。不用心だこと。と言って、西川さんが鍵束を取り出す音がしました。ガチャリ、閉じ込められた。こんなところに、一人で、幼い私は絶望的な気分で、途方に暮れていました。すぐに階段を登って大声を出せば、西川さんが気づいて、助けてくれるかもしれません。
しかし、すぐに階段を登って騒いだら、室に入ったことは西川さんだけでなく、当然みんなの知るところとなって、こっぴどく叱られるかもしれません。私は動くに動けませんでした。ため息をついて、私はふと、もう一度鏡の方を見ました。見てしまいました。鏡と線香立てのところには、簡易的な祭壇のようなものが作られていました。そこには、まるで絵のような写真が立てかけられ、先ほどの生魚だか寿司だかわからない、異様なものが茶碗に入って、箸が突き立てられていました。お供え物ということなのでしょうか。写真には子供が写っていました。子供は、私自身でした。わっという驚きの声を漏らして、私はその写真を見ました。魚の血が跳ねているのか、写真もところどころ、赤黒く汚れているようでした。しばらく呆然としていましたが、懐中電灯をつけることにやっと思い至って、私は懐中電灯をつけ、祭壇のあたりを見ました。お墓で見かける外葉を小さくしたような、薄い木の板に、墨で名前が書いてありました。私も、父も、弟も、同じ漢字が名前に一字入っているのですが、その名前にも同じ漢字が使われていました。仮に言うたとでもしておきましょう。けれども、聞いたことのない名前でした。親戚でしょうか？わかりません。わかりませんが、私の写真がまるで絵のように飾られ、私ではない名前の何かが、そこに祀られている。お供え物には腐りかけの生魚。もう限界でした。私は必死の思いで階段を駆け上って、泣き叫び、ドアノブをむやみにガチャガチャさせたり、ドアを手で叩いたりしました。外から鍵をかけるドアということは、実は内側からでも、開けることができたのでしょうけれども、あの時の私は、恐ろしくてそれどころではありませんでした。しばらくすると、西川さんが戻ってきて、鍵を開けてくれました。叱られるかと思ったのですが、西川さんはいつもと同じ調子で。あら、坊ちゃん。こんなところに、お一人で、まあ、探検ですか。こんなところにいてはいけません。さあさあ、こちらに。と言って、私をお堂にある自分の部屋に連れて行きました。曽祖父の前で正座をする羽目になったのは、その30分くらい後のことでした。曽祖父は怒っているというよりも、正座している私を、無表情に見下ろしていました。あれを見たのか。鏡のこと？写真？両方。室には御霊が眠っている。あそこで遊んでいると御霊が、お前を連れて行く。鏡からお前を見ている。危ないから、もう入るな。御霊って？あの中に誰かいるの？いる。お前のお兄さんだ。お兄さんなんていない。私は長男です。小さい弟はいても、私には兄などいません。いたんだ。ゆうた、お前よりも4つ上のお兄さんになるはずだった。生まれてくるはずだったんだが、ゆうたは生まれてこられなかった。初めてのひ孫になるはずだったんだ。お前は、あれを見てしまったんだな。そう言ったきり、曽祖父は深いため息をつき、黙って自室に引きこもってしまいました。私の前に、生まれることなく死んでいった兄がいた。母からも全く、そんな話は聞いたことがありませんでした。そして曽祖父の表情、あんな顔をしている曽祖父は、初めて見ました。曽祖父がどこかに出かけたきり、行方知れずになった、という話を伝え聞いたのは、それから数日後のことでした。母が祖父母と電話で話しているのを、見かけたのですが、母の受け答えから、曽祖父が数日前に出かけていったこと、隣町の山中にある、曽祖父の持っている寺院のような施設に、出かけていったとばかり思っていたのに、数日間、何の音沙汰もないこと、警察に相談して、失踪届を出す準備をしていること、そんな風なことを言っていました。曽祖父のことはそれきり、家族の話題に上らなくなりました。私としては、もう二度と近づきたくなかったのですが、何かの折に母方の祖父母宅に、もう一度家族と共に行った時には、室のドアがあったところは、塗り固められて、すっかり壁になっていました。私が中学を出る時には、主が行方知れずとなったあのお堂や、山中の寺院は、まだ放置されていたように記憶します。その後、実家を遠く離れた高校の寮に住まうようになり、さらに都内の大学に進学、両親と大喧嘩の末、結婚してからずっと関東に住んでいるので、それからどうなったのかは、私には全くわかりません。長い年月のうちに、この出来事が私の中で風化してきて、ふと、酒場で怖い話として、人に話したことがあります。その時に、階段好きの水客がいて、こんな風なことを言って、私をゾッとさせたものです。いわく、曽祖父がやっていたことは、ある種の呪いである。生まれてこられず死んでいった兄を思うあまり、次に生まれてきた私を、実は疎ましく思っていて、呪術を使って、兄の御霊を呼び戻そうとしていたのではないか。そして、私の御霊を、鏡の中に封印する代わりに、
兄の御霊を鏡の向こうから、現世に呼び戻して、私の体に入れようとしていたのではないか。その推客曰く、鏡は霊道という、この世とあの世の通り道を作る、道具だというのです。人を呪わば穴二つという言葉があります。相手を呪い、死を願う者は、呪っていた相手に企てが露見するなど、術に失敗すると、呪い返しと言って、自ら呪われることになります。曽祖父は、密かに呪っていた相手である私に、室で行っていた術を見られることで、呪いに失敗して、逆に呪われる身となった。兄が曽祖父を連れて行ったのだろう、ということでした。私は夫の R と妹の Aimee と3人で、北関東にある R の実家に出かけた。夫の実家は、近県では有数の古い歴史を誇る、H神社を擁する山あいの町だ。私たちは、H神社に参拝しながら年を越そうと思った。ところが、山道に入ると渋滞がひどく、とても0時前に H神社に到着できそうにない。この後、1時頃に夫の実家に着く予定だったので、0時半までには神社を出たい。車中で話した結果、その夜は H 神社への参拝を諦め、元旦過ぎに出直すことに決めた。車を回して山を振ろうと脇道へ入った時、夫が、そういえば、この先にも神社があるよ。と言い、そこで年を越そうと提案した。H 神社の流れを汲み、ホムスビの神を祀る、その神社、G 神社は、地元では知られており、住人の間ではそこで年を越し、大混雑する H 神社には、年明けにゆっくり参拝するのが慣例だそうだ。H 神社に行けずに、愚痴をこぼしていた妹のAimeeは、その提案に飛びついた。私たちは、あぜ道に車を止めて G 神社へ向かった。中規模な神社の割には、参道に地元の人が長い行列を作っていた。すでに0時も近く、列に並んだら、夫の実家に着くのは何時になるか見当もつかない。そんな時、Aimeeが境内の右の外れを指さして、あのお社が空いているよ、と、言った。見れば、参道から少し外れたところにある、細く長い石段の先に、小さな境内社が見える。時間もないため、私たちはそこへお参りすることにした。境内社には、青白い明かりが灯っていた。社の隣には授与所があり、年老いた巫女が、お守りを並べて黙って立っている。この社は町の文化財なんだよ。G 神社は、戦時中に一度火事で焼け落ちた。その日もちょうど、今日と同じく大晦日で、たくさんの参拝客が、火に巻かれて亡くなる大惨事だったけれど、この社は火の手を免れて、戦後、この境内社に移設されたんだ。本殿は、戦後建て直されたものだよ。R がうんちくを述べた。私たちは賽銭を投げ、来たる年の安寧を祈願した。目をつむり願をかけていた時、突然Aimeeが、何?と、怯えた声を出した。私も夫も驚いて目を開けた。Aimeeは腰を両手で押さえ、私たちを見て何かを訴えようとした。が、すぐに腰から手を離し、今度は誰かを探す風に周囲を見回した。どうかしたの?と夫が尋ねると、Aimeeは不安げな顔で、誰かが私の腰に抱きついたような気が、と言い、ついで付け加えた。それと、遊んでって声が聞こえた。私は、気のせいでしょ、とAimeeに告げたが、薄暗く人気のない社の雰囲気も手伝い、少し怖くなった。隣では、夫が眉を潜めていた。とにかく、帰ろうか。夫がつぶやいた。参道から、年越しを告げる歓声が湧き起こった。私たちがその社を去ろうとした際、授与所にいた巫女がぽつりと、お守りを持っておいき、とつぶやいた。私と夫は、その老婆がうつむいて、目を閉じたまま語りかける姿が気味悪く。また、お守り自体も、剥き出しの木に文様が刻まれた、得体の知れない代物であるため、受け取らなかった。ところが、Aimeeは一つもらってきた。代金はかからなかった。帰りの車の中、Aimeeが、腰が痛い、としきりに訴えるので、私は彼女の腰をさすってあげた。そんな変なお守りどうするの?と私が尋ねると、妹は、なんか怖かったから、厄除けにもらった、と答えた。R の実家には、予定の午前1時より少し前に着いた。ギフト義母が私たちを出迎え、今に通してくれた。義父は町役場の古株で、義母は教員。二人ともこの町の生まれで、郷土史研究を趣味にしている。新年の挨拶を手短に済ませた後、私と妹は客まで寝ることになった。寝屋の支度をしていると、Aimeeが小さな飾り棚に置いてあった、お手玉を手に取り、珍しいね。私、やったことがないや、と、言った。私たちは、ほどなく床に着いた。その夜更け、私は物音で目を覚ました。慌てて部屋の明かりをつけると、隣で寝ていたAimeeが白目を向き、口から泡を吹いて痙攣している。私は驚いて、Aimeeと、
何度も妹の名を呼んだ。声が聞こえたのか、隣の部屋で寝ていた夫が飛び込んできた。気がつけば、妹の発作は収まっており、すやすやと寝息を立てている。私たちは安心し、寝床に戻った。明け方、私は再び物音で目が覚めた。エイミが隣にいない。台所から音がする。私は恐る恐る台所を覗いた。エイミがかがんでいた。冷蔵庫の扉が開いている。何やら、ぐちゃぐちゃと音がしていた。見れば、エイミは片手に大根を、片手に生肉を持ち、凄まじい形相でむさぼり食っている。私が、親戚の家で、なんて真似を、とエイミを叱り、腕を掴んだが、妹は従うどころか私を振り払い、無言で食事を続けた。彼女の口の周りは、牛肉の血で染まっていた。妹は存分に食物を食らった後、すっと立ち上がり、私には目もくれずに脇を通り過ぎて、客間へ戻った。私は急いで妹の後を追った。客間に戻ると、お手玉で遊ぶエイミの後ろ姿が目に入った。なぜか異様に上手で、耳慣れない歌を口ずさみ、5つ一遍に延々と投げ続けた。その顔には、不思議な薄ら笑いが浮かんでいる。私は気味悪く感じたが、とにかく気にしないことにして、見たび床に着いた。眠りについた私は、すぐに誰かに揺り起こされた。目を開くと、エイミが私の上に覆いかぶさり、目を大きく向いて、鼻がくっつくほど近くで、無表情に私の顔を見つめていた。お話しして、アンコロ餅とか、ウリコ姫とか。彼女が言った。私は驚いて、すぐに顔をエイミから離して、アンコロ？何？わかんない。と、答えた。すると妹は、突然私の首を両手で締め上げた。そのあまりの力の強さに、私は声も出せず、必死に足をバタつかせて移行した。エイミはうっすら笑っていた。すぐに隣室の R が、続いてギフト義母が飛び込んできて、三人がかりでエイミを取り押さえた。両手足を封じられたエイミは、狂人のごとくうめいて、義父の腕にかじりつく。義父はすぐに逃れたが、腕には鮮血がほとばしり、深い髪傷が刻まれた。それでも、三人はなんとか荒れ狂うエイミを下ろし、紐で何重にも柱にくくりつけた。エイミは大きく目を向いて私たちを睨み、頭を激しく振り回して、殺してくれるわ、と、大声ではめき続けた。時折、おぞましい声で泣き叫んだ。朝になって、義父が H神社の宮司に電話をかけ、宮司が家に駆けつけた。宮司は暴れる妹の姿を見て、苦笑しながら、あれはどこだね、と、義父に尋ねた。義父は私と夫に、何かお守りのようなものをもらったか？と、聞いた。私は、飾り棚の上から霊のお守りを取ってきて、宮司に渡した。やはり、こや、守りだ。宮司はそうつぶやき、H神社でエイミに処置を施すからと、義母に同行を求め、スノコで妹をすまきにして、車に乗せて去っていった。一行を見送った後、義父が突然 R を怒鳴りつけた。お前が一緒にいたんだろうが。夫は下を向き、唇を噛んだ。あれは、マロウ。ものだ。義父は私にそう告げ、どこで手に入れたか説明を求めた。私が初詣の状況を詳しく伝えると。やはり G 神社な。義父はため息をついた。R には幼少から、この町の歴史や伝承を教えたんだがな。ご両親公は、ただの言い伝え程度に思ってたか？私は、昨晩夫が眉を潜めたことを思い出した。義父は淡々と語った。G 神社は、本来、ご両親公から起こった。マガツヒの神を祀ることで、罪悪を抑え、逆に、邪悪な神力を聖に転用するものだ。それを、戦後の神道指令を契機に、H神社の一神であるホムスビの神を主に祀り、マガツヒの神を境内者に祀ることで、事実上、そこに封じ込めた。その時、黙っていた夫が口を開いた。マガツヒの神を頼んで、あの一角には隔離世に行けず、うつし世に迷う怨霊が集まる。義父は深く頷いて、話を続けた。そう。でも、だから参拝するな、つうことではないよ。あの社でマガツヒの神に祈りを捧げれば、火力は静まるし、本来、御霊や怨霊の類は境内者の外には出られん。だが、その目的を理解せずに参拝すると、おかしなことになる。義父はしばらく私を見つめ、言葉を続けた。授与所があったと言ったね。年老いた巫女がマロウを配っていたと。私はうなずいた。あの境内者に、授与所なんぞないよ。義父は、そう言って苦笑した。あそこで他の神に祈れば、マガツヒの神が起こり、災いを増長させる結果になる。義父が、悟すように私に言った。だが、マガツヒどもが外に出るには媒体が必要だ。マロウは、その代表だよ。その巫女は、神霊の権化かもしれん。もしくは、町の何者か。昔からここにいる者の中には、未だにご両親公に傾倒する者も皆無ではない。
義父は私に、初詣中にエイミに異変があったか尋ねた。私は、妹がおかしな声を聞き、何かに怯えていたこと、腰を痛がっていたことを伝えた。義父は、我が父の好き嫌いもあるからな。と、つぶやいた。そして言った。エイミちゃんは波長があったのかね。エイミ気に入られたんだな。で、そやつは無論に入り込み、まんまと境内車の外に出て、エイミちゃんに取り付いた。私がにわかには信じられない様子でいると、義父が優しく言った。エイミちゃんは大丈夫だ。宮司にしてみや、って慣れたものだよ。信じようと信じまいと、これからは神仏の意味を理解して、お参りすることが大事だな。妹と義母は、元日は H 神社から帰らず、二日の朝に家に戻ってきた。エイミは H 神社から戻った後、何事もなかったかのように明るく振る舞っていた。私たちは三が日を R の実家で過ごし、四日に東京へ戻った。別れ際、義母がエイミに、一礼し婚。自分を見失わず、危うきには近づかず、ナホビにて御用が統治されるよう、いつもしっかりと、自分の心に耳を傾けるんだよ。と、伝えた。帰りの車中で、私は妹に、己の気候を覚えているか尋ねた。だが、妹は何も答えなかった。追求しようとする私を、夫がいさめた。あれから一年近くが経ち、次の正月が近づいている。私は夫と、今年も実家に帰る日程を話し始めた。そんな折、私の家に遊びに来たエミが、どういう心境からか、剣の一日のことを語った。去年の大晦日、私があの神社で、誰かの声が聞こえたと言ったの覚えてる？あの夜、私は誰かの声で目を覚ましたよ。目を開けると、あたりは真っ暗なのに、不思議とよく見えた。すると天井の隅の方から、遊んでよと聞こえたから、私は声の主を探したの。その時、見ちゃった。天井を張って、私に近づいてきたんだよ。裸なのに真っ黒な女の子が、焼けただれた皮膚が、ところどころ体からずり落ちていて、全身は黒焦げだった。その子は逆さのまま首をぐるりとひねって、大きな黄色い目で私を捉えて、嬉しそうに笑ったんだ。さらに怖かったのは、異常に長い髪の毛が、天井から床まで垂れ下がって、その子が髪をずるずる引きずりながら、這い寄ってきたこと。それが、ゆっくり私の真上まで張ってきて、髪の毛が私の顔にかぶさった。で、赤い歯を剥き出して笑ったんだ。そしたら、上半身だけがズズズッと天井から伸びて、私の目の前に、女の子が両手を差し出して迫ってきた。私は、それからあとは覚えている？と、尋ねた。エイミはうなずき、続けた。その後は、私は灰色の空間にいたの。周囲に、丸いものが四つ漂っていた。少し離れたところにあの子がいて、四つの玉を操る様子で、何か唱えてた。私は動くことも、声を出すこともできず、ただ立たされたままその光景を見ていた。四つのうち、赤っぽい一つが極端に大きく膨らんで、激しく乱舞していたよ。それから随分時間が経って、私はその空間から引きずり出されたの。気がつくと、目の前に宮司さんがいた。私が、気候について聞くと、自分では覚えていないけど、おばさんから聞いた。と、笑って答えた。宮司はその後、エイミにとうとうと断りを解いたそうだ。神社のことや神のこと、魂の成り立ち、現世とか栗世のこと。妹は話を聞くうちに、だんだんと恐怖感が薄れていったという。話を終えて妹は言った。今年は、ちゃんと真月日の神を鎮めるために、参拝したいな。夫は私に、エイミちゃんはよく理解しているよ。僕なんかより、よほど。と、囁いた。私は、にわかには信じがたい話に唖然としつつも、参拝には同意した。今年の正月も、あの社へ行く。だが、あの授与所があっても、お守りは絶対にもらわない。そういえば一つ、私が気になっていることがある。エイミはあれ以来、お手玉で遊ぶことが多くなった。H 神社で処置を受け、家に戻ったあの日、妹は上手にお手玉ができるようになっていた。彼女は時折、私の家の和室でもお手玉をする。耳慣れない歌を歌いながら、延々と投げ続ける妹の背中を見ていると、あの夜に客まで遊んでいた、得体の知れないエイミの後ろ姿が脳裏をかすめ、不安を覚える。夫も少し引っかかる様子で、それを見るたびに、気にしない、気にしない。と、決まって独り言を言った。私も深く考えないように努めている。友人のケイ君は、ある日奥さんからこんなことを頼まれたという。弟が結婚することになったんだけど、お嫁さんが来るための儀式を手伝ってほしいの。お嫁さんが来るための儀式を手伝う。結婚式に出てほしいとか、その準備を手伝ってほしいとかならわかる。ケイ君が奥さんに尋ねると、彼女はなんとなく歯切れの悪い言い方で、
うちの家系ならではの風習っていうか、ちょっと珍しいかもしれないんだけど、やらないといけないんだよねー。と言った。K 君夫婦は都内に住んでいるが、奥さんの実家は東北のかなり田舎にある、小屋田舎ならではの風習ってやつかな。大変だなー、と K 君は思ったが、義実家からのお願いを無限に断るわけにもいかない。次の連休を使って、夫婦で東北に里帰りをすることになったらしい。正月ぶりに顔を合わせた義両親と義弟は、温かく K 君を迎え入れてくれた。遠くから悪いねー。来てくれて助かったわ。お兄さん、すみません。僕のためにわざわざお休みを使ってもらって。丁寧に頭を下げられて、K 君は慌てて首を振った。いやいや、こちらこそ久しぶりにこちらに来られて嬉しいです。帰りはちょっと観光もしていこうって話してるんです。そうですか。お手伝いしてもらうのに悪いけど、ゆっくりしていってくださいね。ありがとうございます。それにしても、と、K 君は不思議に思った。義実家には、K 君だけではなく、大勢の親戚が集まっていた。どの人も、K 君が結婚式を挙げた時に見たきりの顔ばかりだ。なんか、他にもたくさん人がいらしてるんですね。皆さんもお手伝いですか？そうなのよ。田舎の風習でねー。大げさでおかしいでしょ。いえいえ。大切な儀式と伺っていますから。K 君はそう答えたが、内心、こんなに大勢で一体何をするんだろう。といぶかしんでいた。集まっているのはみんな、成人した男性ばかりで、女の人は K 君の奥さんと義理のお母さん。あとは付き添いで来たのであろう、親戚の奥さんが一人二人だけだった。子供は一人もいない。それに、もう一つ気になることがあった。お嫁さんが来るための儀式。というのだから、義弟のお嫁さんもこの場にいるのだと思っていた。しかし、当のお嫁さんは、なんと来ていないらしい。それとなく聞いてみたが、みんな、あ、そうなんですよ、とか、この儀式はそういうものなのよ、などと要領を得ない返事しかよこさない。そもそも K 君は、儀式で何をするのか何も説明を受けていなかった。奥さんからは、着いたら説明されるから、と言われていたが誰も何も教えてくれない。なんとなく、こちらからは聞きがたい雰囲気だった。K 君はそわそわしながら待っていたが、あっという間に夜になってしまった。大人数で食事を囲んでの宴会が始まった。義弟は親戚たちにお酌をしながら、今日はすみません。どうぞよろしくお願いします。と頭を下げて回っていた、周りの男たちも、いやいや、頑張れよ。本家は仕方がない。など言いながら、義弟の肩を叩いてねぎらっている。やがて、義弟が K 君のところにも来た。お兄さん、本当に今日はありがとうございます。よろしくお願いします。深々と頭を下げる義弟に、K 君は、いやいや、などと返していたが、お酒が入っていたこともあり、とうとう自分から聞いてしまった。ところで、儀式って一体何をするの？まだ詳しいことは何も聞いてなくて。あ、そうですよね。義弟はハッとしたような顔をすると、すぐに義両親を連れて K 君のところに戻ってきた。すみませんねー。バタバタしてて。K さんは外の方だからご存じないのにねー。いえいえ。それじゃ時間もいい頃合いなんで、そろそろ始めようと思います。皆さんよろしくお願いします。義父の声を聞いて、それまで賑やかに食事をしていた男衆がピタッと黙り、義父の方を向いた。すみませんが当園の方から、順番に部屋に行っていただくということで。〇〇さんからになるかな。次は三角三角さんね。K 君は悪いけど S、義弟の名前、と一番年が近いから、後に回ってね。念のためいとこたちの方を、もっと後ろに回すから安心して。は、はぁ、義父がやつぎばやに説明するのを、K 君は圧倒されながら聞いていた。義母が、すみませんねえ、本当にバタバタして。とペコペコ頭を下げながら K 君に話しかける。順番が来るまではここで、食事をしていてくれて構わないし、あっちで仮眠しててもいいから、順番に儀式のお部屋で、明かりの番をしてもらうんですよ。一晩中明かりを絶やさないようにね。あ、そうなんですか。K 君の脳裏に、お通夜の、寝ずの番、がよぎった。ああいうやつの田舎番なのかな。でも、あれは人が死んだ時にするやつだし、こっちは結婚だからなんか変だよな。それでね、明かりの番をしている時、多分誰かが来ると思うんですけどね。何を話しかけられても絶対に、おめどご嫁には無芸れね。って返事してくださいね。それ以外は何も喋らないでね。え、突然の奇妙な説明に、K 君はさすがに面食らった。からかわれているのかと思ったが、義母も、義父も、義弟も、他の親戚たちもみんな真面目な顔をしている。返事をしないのもあんまり良くないからね。もう、ただ、おめどご嫁には無芸れね。って、それだけ繰り返してればいいから。え、あ、はい。
わかりました。何か質問できるような空気ではなかった。K 君はビビりながらも、うなずくしかなかったという。そして、儀式、が始まった。起業神の案内に従って、一人、また一人と、男たちが、家の一番奥の部屋へと向かっていく。一人当たりの担当時間は、約1時間弱といったところだろうか。年配の男性から先に呼ばれていき、K 君の番になった頃には、深夜の2時頃になっていたという。指示された部屋は、長い廊下の突き当たりにある和室だった。中には簡単な神棚のようなものと、お酒と果物のお供え物、それから長いろうそくが立っている。今を出るときに、義母から。部屋には必ず一人で行って、中の人に声はかけずに、そのまま障子戸を開ければいいから。と言われた K 君は、その通りにした。中にいた親戚の男性は、どこか憔悴した顔で K 君を見ると、軽く会釈をしてそそくさと出て行ってしまった。これで、K 君は次の晩の人が来るまで一人である。K 君は畳の上に油をかき、ゆらゆらと揺れるろうそくの明かりを見つめた。はじめは緊張していた K 君だが、長旅の疲れに加えてお酒を飲んだこと、さらに深夜2時という時間もあり、次第にうとうとしてしまった。はっと目を覚ました時、すでに晩を始めてから20分は経っていたそうだ。ひたひたという足音と、何か布のようなものを引きずる、ズルズルという音が聞こえてきた。交代にはだいぶ早い気がするが、次の人が来たのだろうか。K 君が廊下の方を見ていると、障子の向こうに、ゆらゆらと人影のようなものが映った。妙なことに、その影は頭の形が不自然に大きく角張っており、何か布のようなものを長く引きずっているように見えた。人影は、部屋の前まで来ると、ピタッと立ち止まった。K 君は、その人が中に入ってくるのを待っていたが、不思議なことに人影はそのまま微塵も動かない。あれ？交代の時は声もかけずに、すぐに中に入ることになっていたんじゃなかったっけ。K 君が不審に思ったその時、障子の向こうのその人物が、小さな声でこう言ったそうだ。嫁来る約束だったんで、オラが嫁さこでけだぞ。若い、女の声だった。しかし、喉が潰れたようなしわがれた声だった。K 君が動揺していると、その声はまた繰り返した。嫁来る約束だったんで、オラが嫁さこでけだぞ。K 君は唐突に、障子の向こうにいる人影が、なぜ奇妙な形をしているかに気がついた。あれは、花嫁衣装だ。打ち掛けを羽織り、角隠しをした、昔ながらの和装の花嫁衣装を着た若い女なのだ。そう思い当たると、K 君は全身の血の気が引いていくのを感じた。同時に、義母から言われた言葉を思い出し、震える声をなんとか振り絞った。おめでろう、嫁には無理入れね。障子の向こうの影が、ゆらりと揺れた。嫁来る約束だったんで、オラが嫁さこでけだぞ。しわがれた女の声が響く。K 君は必死に声を大きくした。おめでごう、嫁には無理入れね。ゆらり。また影が揺れる。K 君は、その人影が先ほどよりも、大きくなっていることに気がついた。嫁来る約束だったんで、オラが嫁さこでけだぞ。ゆらり、ゆらり、影が、ゆっくりと揺れながら、少しずつ確かに大きくなっていく。ずる、ずる、ずる。部屋の前を行ったり来たりしているのだろうか。花嫁衣装が引きずられる音が不気味に響く。K 君は泣きそうになりながら同じ言葉を繰り返した。おめどご嫁には無理入れねえ。おめどご嫁には無理入れねえ。ゆらり、ゆらり、ゆらり、ずる、ずる、ずる、影はもう障子いっぱいに張り付くように大きくなり、しわがれた声はいつの間にか、部屋の中で響き渡っていた。なしてだ約束だべ嫁さこでけだぞ。入れろ、入れろ、入れろ。おめどご嫁には無理入れねえ。おめどご嫁には、無理入れねえ。おめどご嫁には無理入れねえ。おめどご嫁には。恐怖でガタガタと震えながら、K 君はとにかく教えられた言葉を、何度も何度も繰り返し叫んだ。どれくらいそうしていただろうか。不意に肩をポンと叩かれて、K 君は飛び上がった。見ると義弟のいとこが、心配そうにこちらを見ている。交代の時間になったんだ。そう悟った K 君は、ふらふらになりながらいとこに頭を下げて、部屋から逃げるように飛び出した。今に戻ると、奥さんや義両親が心配そうに待っていてくれた。どうだった？と、奥さんに聞かれて、K 君は、どうも何も、と、なんと答えていいかわからずに呆然とした。あれは一体、皆さんあれを、すると、義家族たちは気まずそうに顔を見合わせ、ポツポツとことの次第を説明してくれたそうだ。何代か前、この家の跡取りが、村の娘を無理やり手ごめにした。かなり乱暴に、体に傷をつけてまで関係したのだそうだ。娘は他に嫁に行けない体になってしまったため、跡取りは責任を取って嫁にもらうと約束した。にもかかわらず、数年も放置した後、
結局全く別の女性と結婚してしまったらしい。絶望した村の娘は、跡取りを恨みながら自ら命を絶ってしまったそうだ。以来、村の娘の呪いだろうか。この家の跡取りが外から嫁をもらうと決まると、花嫁衣装を着た怪異が現れるようになった。怪異は、嫁に来る約束だったろう、私が嫁に来てやったぞ。と中に入ってこようとする。本物のお嫁さんや跡取りが対応すると、決まって悪いことが起こるので、いつしかこの家では跡取りの結婚が決まると、親戚中の男衆を集めて跡取りの身代わりになり、怪異を拒む儀式をするようになったのだそうだ。それが、今夜一晩中行われるのだという。元はといえば、うちのご先祖が悪いんだけど、今の子に罪をかぶせるわけにはいかないから。でも、俺とエスコ、奥さん、が結婚した時には、こんな儀式しませんでしたよね。それはうちから嫁に出ていく結婚だからね。うちに嫁入りするときにはこうやってね。本物の嫁の代わりに、入り込もうとするんだろうね。だから、N ちゃん、義弟のお嫁さん、は、今日来ていないのよ。お父さんとお母さんが結婚するときにも、同じ儀式があったんだって。そうですか。K 君は、それ以上はもう頭がパンクしそうだったので、終始生返事しかできなかったそうだ。義両親は、家の風習に巻き込んで悪かった。お詫びにゆっくり滞在してくれ。と引き止めてくれたが、夜が明けると、K 君はすぐに荷物をまとめて出発したそうだ。今でも、K 君はこの夜を夢に見ることがある。ズルズルと着物を引きずる音。しわがれた女の声。そして何より、障子いっぱいに張り付いた巨大な女の影。まるで首がボキリと折れたかのように、ぶらぶら揺れていたのが、恐ろしくて忘れられないのだという。もし、将来生まれる義弟の子供が男の子だった場合、そしてその子が、外から嫁を取ることになったらまた K 君は、あの儀式に参加しなくてはならないのだろうか。そう思うと、耐え難く陰鬱な気持ちになるのだそうだ。つい最近怖い体験してた。すごい話したいから書く。俺は自営業の手伝いしてんだけど、12月の初めに長めの休日をもらった。正月は忙しくなるので、いい機会だと思って、半年ぶりくらいに実家に帰った。やっぱりこっちは雪が多いと思ったね。次の日、家でゆっくりしてたら雪かきでもしろと言われ、俺もいい子ちゃんだから雪かきをしていた。そしたら成り雪で、近所の老夫婦の家の雪かきも、することになったんだ。雪かきは結構疲れるから老体には辛い、老人には優しくする俺は心よく雪かきしに行った。ウェイ、ばあさんこの俺が雪かきしに来てやったぞ。と言うとばあさんが、ああ、と言いながら乳母車引いて、外に出てきた。俺の故郷は足が悪くなったばあは乳母車引いて歩く。最近ボケ始めてきたらしいが、俺のことは覚えていてくれて少し嬉しかった。俺が雪かき始めると、ばあさんは座って昔話を語り出した。このババは語り部っていうのか、よく村の児童館みたいなところに来て昔話をしていた。最近はこの大きめな村でも、小学生が52人しかいないそうで、児童館がなくなったから、このバーも語り部はやめたみたいだけど、とにかく昔話を話すのが好きなばあさんは、今日は俺の家について話し始めた。いつもは、川向こうの清助が腰抜かしただの、あの山から鬼が来て悪い子をさらっただの、そういう話しかしないから少し興味を持ち、話を聞いた。なのけ、お前の家、は、N の姫が武士に、された場所でな、呪われとる。という話だった。N は俺の本家の名字。そんな話を祖母祖父からも聞いたことがあり、俺は好奇心が湧いてさらに詳しく、聞きたいと思い、家にお邪魔することにした。うちはなんか石鹸みたいな匂いがした。ばあさんは俺にココアを出した。なぜか隣の家のばあさんと、その奥の家のばあさんも来て、三人の話を俺が聞く形になった。ばあさんたちの話は世間話が多く、あまり進まなかったからまとめるとこうなる。150から200年くらい前だと思うが、その昔、N 家、俺のじいさんの実家、は地主だか村長だった。その娘、姫ではない、は、大層可愛らしかったんだそうだ。その娘は山に山菜を取りに行き、そこで数人の山伏と会い、大変失礼なことをしてしまった。激怒した山伏はその娘を、そうとしたらしい。娘は頑張って逃げたけど、ちょうど俺の家あたりで首をはねられて、され、その死体は柿の木に縛り上げられた。それを見た地主は大層悲しみ、その土地に別荘を建てて、供養したり山に人を寄らせなくしたんだそうだ。突っ込みどころもあるが、いろいろ心当たりがあり、なんだか俺は怖くなった。だって俺の家の裏庭に柿の木があるんだもん。小さいけど、話を終えて、その家を後にした俺は自分の家に帰るのが怖かった。祖母にその話をすると、
祖母はさらに俺の家について詳しく話してくれた。この家にはもともと本家が住んでいたが、あまりにも呪われていたから、俺の祖父に家を譲ったらしい。一回建て替えて現在築46年になる。その呪いというのが、水気のない廊下が毎朝濡れていたり、主人が病気になったり、夜に砂利を踏む音が聞こえたり、犬が吠えたり、子供をそこで育てると死ぬとか、何より小さい納屋みたいなところから変な気配が、するというものだ。思い当たる説が多すぎた。砂利を踏む音を聞いたことはあるし、小さい時から納屋だけは近寄らなかったし、本家に婿入りした男は病気で死に、俺のじいさんも病気で死に、俺の父上も病気になった。濡れてることに関しては次の日の朝、テレビを見る前に調べたら確かにほんのり湿ってた。子供に関してはよくわからなかったけど、こりゃやばいと思ったね。そんなだから俺の母親は、兄が生まれる前に霊媒師だかに納屋のお祓いを、してもらったんだそうだが。手に負えない、もっとすごい人を連れてくる。と言ったきりなんだそうだ。そんなこともあってか俺は、3歳まで別の実家で育てられた。とにかく俺は怖くなって、一度も開けたことがなかった納屋を開けて、調べてみることにした。でも俺一人じゃ何かあったら怖いから、ちょうど同じタイミングで家に帰っていた、元ラグビー部の兄と、まだ学生の、小太りな弟の3人で納屋に突入することになった。兄は金属バットと懐中電灯を持ち、俺はガスガンを装備し、弟はライト付きのビデオカメラを回す役割だ。俺と兄はすごいビビリだったから、なぜか武器を持っていた。兄、俺、弟の順番で狭い納屋に入ることになった。俺は入ってすぐ納屋の中を見渡した。いろいろ散乱していたが、目についたのは一番奥のつづらと白黒テレビと、レコードを再生する機械だった。壁には昭和っぽいポスターが貼られていた。女性が何か持ってる絵、顔と手の部分が破れてよくわからんかった。兄は物に邪魔されて先へ進めないようで、俺は出入り口付近で立ち止まるしかなかった。肝心のビデオカメラを回してる弟が中に入れないでいた。床を見ると昭和37年だかの新聞があった。兄が一歩進んだので俺も一歩進む。その時兄が悲鳴を上げた。俺もビビって下がったら、ぐにゃりとしたものを踏む感触があった。こけそうになって足元を見ると、黒っぽい液体が靴に絡みついていた。ファー、と、叫んで俺はすぐ後ろの弟に抱きついて納屋を出た。その後から兄がもう脱出して家に逃げた。俺もすぐに逃げた。弟は立て付けの悪い納屋の戸を閉めてから来た。うちで落ち着いていた弟が兄から話を聞くと、兄はカーという女っぽい声が聞こえて、手を掴まれたと言っていた。俺が液体のことを話すと兄はすごいビビっていた。その後ばあ様からお叱りを受けた。その時俺が、でもあの柿の木、人縛れるほど大きいか?と言ったら、あの木は雷で一度折れたが、また生えてきたとのこと。すごいけど、どこか恐ろしい柿の木だ。俺はもう一日実家にいる予定だったが、怖くて自分のアパートに帰った。道中はヘビメタを聞き、ゲームに没頭して恐怖を紛らわした。アパートに着いてから一日後、兄から電話がかかってきた。兄は震えた声で、見た?と言ってきた。何でも納屋を外側から見たら、窓に中からべったりと女が張り付いていたそうだ。怖くて聞きたくなかったから電話を切った。その後のことはよくわからないし、俺も納屋のあれが何だったのかは全くわからない。俺の仮説では、あの納屋に霊が封じ込められているんだと考えている。現実の話だからオチとか何もないけど、書いたら恐怖心が薄れた気がする。聞いてくれてありがとう。光景が浮かんできて読みやすかった。面白かったよ、もう一度行ってみてほしいな。高校の卒業式が終わって、担任教師を交えた、全員参加のクラス会、謝恩会兼食事会、があった。先生が参加していることもあり、酒類は出されなかったけど、予定では4から8時、その後は期限なしの2次会が、先生の黙認の下で開かれることになっていた。俺は高校生活、もう10年近く前になる、を、旗から見ればそれなりに謳歌してるように見えたと思う。クラスでは、というか学年全体でも人間関係をそつなくこなし、愛想よく振る舞っていたからだ。しかしそれは上辺だけの付き合いに過ぎず、親友と呼べる友達は一人としていなかった。中学時代は誰とでも気兼ねなく付き合えていたのに、高校に進学してからというもの、どう人と接していいかわからなくなっていた。嫌われるんじゃないか、誤解されるんじゃないか、そんな漠然とした不安から、本音でぶつかるのが怖くなっていたのだ。そういう経験あるよね?それのちょっと深刻版かな。今となってみれば笑ってしまうような悩みだけど、あの頃は本当に切実で、胸が張り裂けるような思いをしていた。そんな悩みは最後まで解消されることはなく、泣いたり笑ったりして思い出話に花を咲かせる、
同級生たちの姿を見るにつけ、俺はいたたまれなくなりクラス会を途中で抜け出した。5時頃だったと思う。案の定誰も何も言わずに消えた俺を、追ってきてくれる奴はいなかった。俺が消えたことに気づかなかった人の方が、多かったんじゃないかと思う。まっすぐ家に帰ろうと思ったけど、なぜか埠頭が頭に浮かんだ。市内に埠頭があるのは知っていた。行ったことはないけど、場所は大体わかる。この春から大学進学のため地元を出るから、最後に行ってみようかと思った。今思えば、この時すでに、呼ばれて、いたのかもしれない。もちろん、その時は知る由もなかったんだけどね。埠頭はイメージ通りのコンクリート打ちっぱなしで、さびれた場所だった。ドラマで見るのと同じ光景だった。自転車を止め、コンクリートの地面に腰を下ろし、海に足を投げ出して座る。田舎なのに海が汚かった。近くの小石を触ったり海に投げ入れたりしていると、自然に涙が出てきた。俺の高校生活、何もなかったなぁ。そう思うと涙が止まらなかった。近くに人の気配はない。錆びれた場所でよかった。頭の隅でそう思っていた。30分くらいそうしていると、自転車を漕ぐ音が聞こえた。S さんだった。S さんは同じクラスの女子で、1年間委員長を任されていたような、しっかりした女の子だった。それほど仲が良かったわけじゃないけど、同級生とは思えない落ち着きを持ったおとなしい人で、誰からも好感、というよりは信頼や尊敬の念かな?を持たれた人だった。やっぱりここにいたんだね、と、自転車にまたがったまま言う。やっぱり?ここに来たのは初めてなんだけど、そんなことを思ったが、今はそれどころではない。涙をどうにかしないと、眠たいふりをして涙を袖で拭いた。泣いていたのがバレていないはずはなかった。まだちょっと寒いね。そう言って S さんは、少し間を置いて俺の隣に座った。S さんは、一般的には美しい人ではなかった。がっちりした体格で、くせ毛の髪は短く目も細くて、一見してとっつきにくい印象さえあった。でもなぜか、学校で一番男前の T という彼氏がいて、俺は不思議に思っていた。なんでここに?やっと出た声は情けないほど上ずってしまう。もしかしてここかなって思って来てみたら、やっぱりここだったってだけ。たまたま、と微笑む。続けて、どうしたの?とは聞かれなかった。S さんらしい思いやりのある配慮だった。優しい無関心。そんな言葉が浮かんだ。いやー、もう何かいたたまれなくて、もう何か、いや、ってなっちゃって、そっか、情けねえ。海に飛び込んでもくずと消えてしまいたかった。でも S さんになら、この反問とした気持ちをぶちまけてもいいんじゃないか。いや、行っちまえ、そう思った。開き直った俺は、相手不在の恨みつらみ、今までの後悔、これからの不安、愚痴以下の不平不満を並べ立てた。S さんは何も反論することなく、丁寧に相槌を打ってくれていた。その最中、俺は自分の膝や手を見て話していたのだけど、ちらりと見合った海に何かが浮いているのが見えた。話しながらも目を凝らしてそれを見ると、どうやらヤシの実のようなものが二つ、こちらの方へ流れてきているらしかった。しばらくしてそのヤシの実のようなものは、人の形をしていることがわかった。気味が悪いと感じながら、俺は S さんに話すのをやめなかった。聞いてほしいことが次から次へと溢れ出て、自分自身こんなことを思っていたんだと呆れ、また気づかされもした。途中 S さんに目をやると、S さんもそのヤシの実の人型に気づいていたらしく、難しい顔でそれを見ながら、俺の話に相槌を打っていた。ところで S さんには、俺にとって忘れられない、こんなエピソードがある。いつか保健体育のテストの答え合わせがあった時だ。それは返却されたテストの回答を、一人一問ずつ答えていくというもので、保健体育のテストだから男子はもちろん、女子には特に答えにくいであろう問題もあった。静止、確かに口にするのははばかられる。わかりません、と、わからないはずはないだろうに、女子たちは恥ずかしそうにその答えを回避していた。みんなもそれをわかっていたので、クスクスと笑い声も上がっていた。答えはどんどん先送りされ、先生も何も咎めなかった。間の悪いことに、回答順はしばらく女子が続く。小屋男子まで回るな。そう思っていた時だった。順番は S さんだった。静止。S さんは強調するでも遠慮するでもなく、落ちているものを拾うみたいに、自然な所作で答えてみせた。教室は一瞬静まり返って、すぐに次の答えに移った。俺はその時 S さんに、大げさだけど一種の気高さみたいなものさえ感じた。みんなもそうだったのか、その後誰もそのことをネタにしたりする奴はいなかった。ヤシの実の人型の姿が、いよいよはっきり確認できる距離まで流されてくると、S さんの顔は難しい顔から、睨みつけるような険しい顔に変わっていた。そういえば S さんは、
神社か寺だかの娘だと、誰かが言っていたのをふと思い出した。この時、なんだか視野が突然狭まった気がしていた。でもそれは涙が乾いて、まつげにくっついていたからだと思っていた。ああ、やっぱり人の形をしてるなぁ。狭くなった視野でも見えるくらい近くまで来ると、本当に足の身の材質というか、色ツヤをしているのがわかった。大きさは、ひな人形が一回り大きくなった程度だったと思う。頭があって、獅子に当たる突起がある。それが2体。本当に人形のように見えた。そのヤシの実のようなものを見ていると、急に S さんが大声で叫んだ。こっちに来るな、帰れ。すごい声量だった。いきなりの出来事に、海にずり落ちそうになるほど驚いた。にもかかわらず、俺は不平を話し続けている。そこでようやっと、自分自身に起きている異変に気づいた。S さんの規制に押されるようヤシの実の人型は、2体とも元来た方へ押し流され、やがて波にさらわれ見えなくなった。そこでようやく俺は、話すのをやめていたということに気づいた。慌てて S さんの顔を見る。今の何、俺どうかしてた？最後の方、君の話じゃなくなってたでしょ？と言い、口を借りられたのね。と笑う。今のヤシの実みたいなやつに？あれは何だったの？なんであんなものが？ S さんは考え込んだ。眉間にシワが寄って、眉毛が八の字になった。どういったものか、そういう表情だった。確か神社だ。寺じゃない。巫女さんだ。なぜかその時思い出した。そして S さんは口を開いた。あれは良くないものなの。うまく説明できないけど？ S さんはもどかしそうに眉を歪ます。今日は一生に一度の卒業式でしょ？君は最近特に疲れてたみたいだから、そういうのが重なって、本当にうまく言えなくて。ごめんなさいなんだけど、ああいうものが現れるとしたら、それはきっと一生に一度の日の、例えば今日みたいな卒業式の後なんじゃないかな。言い終わった S さんは、心配そうな顔をしていた。かすかに震えているのに気づいた。その時は恐怖と興奮で頭が混乱し、詳しく問いただすことはできなかった。でも頭のどこかで、なんとなくだけど、そんなこともあるかもしれないなと。不思議と腑に落ちていた。恐怖でまともに頭が働いてなくて、何でもいいからとにかく納得したかった、ってのもあるけどね。とにかく俺は S さんに救われたわけで、なんとか感謝の気持ちを伝えたかった。でも俺はいかんせんテンパっていた。S さんって T と付き合ってるじゃん。なんで S さんなんだろって正直不思議だったんだけど、今日なんで S さんなのかわかったわ。S さんって、マジでいい女だと思った。今日はいろいろありがとう。俺の失礼な謝意に、S さんはびっくりしたような顔になって、照れて。それから、という顔になって、そして爽やかに笑った。褒められたんだかけなされたんだか。S さんはそう言って笑った。寄せばいいのに、俺はまだ話し続けた。それこそまだヤシの実の人型に、取り憑かれているように、笑い、例の、静止の剣、を褒めたたえたのだ。あの時の S さんは気高かったと。S さんはオーマイガッという表情をして、そんなこと思っても言わなくていいわよ。と真っ赤になって言った。それ以後、S さんとは会えずじまいでいる。成人式は地区違いで同窓会も開かれてない。結局、ヤシの実の人型の正体は分かっていない。後日談ではないけど、あの一件以来、人間関係でくじけそうになった時、このことを思い出して自分を奮い立たせている。何も怖いものがあるか。ってね。彼氏の T さんってまさか。寺生まれのあの人か。神社生まれはすごいなって改めて思った。小学生の頃、俺は友達と二人で廃屋探検に行きました。ターゲットは町内でも田舎な地域にある家で、結構新しいのに無人。前の住人が自殺したとか、されたとか、そういう噂が立っているところでした。学校が終わってすぐ、その家へ向かう段取りだったのに、俺が職員室に呼ばれて、説教を食らっていたせいで、出発が随分遅れました。しかもコンビニ寄って立ち読みしてたりで、現場に到着したのは夕方6時頃。広い産業道路沿いの一角の、塀に囲まれた一軒家です。周囲の空き地はススキが茂り放題で、いかにも空き家って雰囲気。俺は、遅くなると怒られるよなぁ、と、チキン入ってたんですが、友達はやる気満々です。軽々と塀を乗り越えた友達は、早速玄関のドアをガンガン引っ張りました。でも開かない。二人で手分けして入るところを探したんですが、窓は窓用のシャッターが閉まっているし、裏口には鍵がかかっているしで、とても入り込めそうにありません。この時点で俺は半分諦めてたんですけど、相変わらず全力投球な友達に気を使い、一応やる気のかけらぐらいは見せておこう、っていう軽い気持ちで、引いてダメなら押してみろってな、なんて言いながら、玄関のドアを押してみました。
すると信じられないことに、あっさりと開き上がったんです。マジか。嘘やろう。友達がダッシュで駆け寄ってきました。ボルテージは最高潮です。これは何かあるでー。などとつぶやきながら、余裕の土足で上がり込んでいきます。仕方なく、俺も後から家の中に入りました。初週で外は結構明るかったのに、家の中は薄暗いというより、ほとんど真っ暗でした。俺の持ってきた、キーホルダーの豆球が頼りです。探検ムードは盛り上がるばかり。うわ。突然、ある部屋の入り口で、先行していた友達が、後ろに飛びのきました。恐る恐る中を覗くと、部屋の真ん中に人影が立っていました。俺らとタメぐらいの子供が、懐中電灯を持って、こっちをじーっと見ています。白っぽい服を着た、見慣れない顔の女の子でした。お前、誰や？友達が聞きました。でも返事はありません。何してるんや。今度は俺です。探検。その子がぽつりと言いました。いつここに入ったんや？また友達が聞きましたが、女の子はそれを無視して。ここはまだ入り口なの。でもこの奥に。と、そこで言葉を切り、部屋の奥にあるドアを指さしました。一緒に行きましょう。それを聞いた友達は、その扉に向かって突き進んでいきます。俺は気味が悪かったけど、仕方なく後に続きました。女の子が俺の後ろから、ついてくる気配がしました。ドアを開けると、机と椅子が置いてあるだけの、書斎みたいな部屋でした。別に変わった感じはしません。なんもない、普通の部屋やな。友達が言いました。残念。突然、女の子が妙に明るい声を出し、俺はなぜかゾクッとしました。ここのアイテムは、私がゲットしましたー。そんな風に言って、ポケットから写真を何枚か取り出しました。なんやそれ？壁に貼ってあったの。そう言って見せてくれた写真は、おっさんが何人か写ってる写真でした。ただ、どの写真も背景がべったりと、黒一色に塗りつぶされていて、それが不気味でした。うっふふ。おかしな写真よね。女の子の、妙に明るいノリも気になります。次はこっちよ。俺たちは、女の子に引っ張られる形で、家の中をうろつきました。どの部屋もほとんど真っ暗なんで、俺の小さいライトで届く範囲しか見えません。なのに女の子は、なぜか懐中電灯をつけようとしない。それでも目が慣れてくると、なんとなく様子がわかるようになってきました。なんてことのない、普通の部屋ばっかりでした。いい加減飽きてきて、もう帰ろう、と言いかけたところで、廊下の突き当たりのドアの前に来ました。そのドアが変です。よく見ると、ドアの上の方、ちょうど小窓がありそうなあたりに、分厚い木の板が釘で打ち付けてあります。ノブのところには、掛け金式の鍵と南京錠。まるで、何かを閉じ込めているような様子です。南京錠は外れていたんで、俺が鍵を外してドアを開けました。長い廊下が先に続いていました。両側は板が打ち付けてあるばかりで、外の様子は全然見えません。渡り廊下かな？俺、友達、子供の順で、暗い廊下を先に進みました。俺の後ろには友達がいるはずなのに、気配をあまり感じません。随分離れて、女の子がついてきているようでした。時折、後ろから声が聞こえます。妙に浮かれた口調で何か喋っていますが、内容はわかりません。突き当たりにドアがありました。さっきと同じようなドアです。小窓に板が打ち付けてあって、鍵もついています。ただ、こっちの鍵は、引きちぎられたように壊れていました。それを見た時に感じたのは、ものすごく嫌な予感です。それなのに、俺は一気にドアを開けたんです。真っ黒な部屋でした。真っ暗じゃなくて、真っ黒。壁や床、天井もそうだったと思うけど、すべてが真っ黒に塗りつぶされた部屋です。隅の方に、写真が立てかけてありました。家みたいな感じの、人の写真。でも、はっきりとは見えませんでした。それよりも目を奪われたのは、ドアから見て右側の壁。そこに押し入れがあって、こっち側の戸が開いていました。中にはキノコが生えています。ぬるぬるとした粘液に包まれた赤黒い小さなキノコ。それがびっしりと押し入れの床や奥の壁まで覆い尽くしていました。押し入れの床も壁もぬめぬめと光るゲルにまみれて内臓みたいに見えました。出来の悪い悪夢のような光景に吐き気を覚えながらも、それに見入られるかのようにいつしか俺は中に足を踏み入れようとしていました。ああ。突然、耳元で声が聞こえました。入ったら死んでまうのに。低い男の声でした。背筋が急にゾクッとして振り向くと、目の前に友達の顔がありました。なんとも言えない表情です。悲しそうな、嬉しそうな。でもどこを見ているのかわからない、うつろな目。部屋の中の光景とは違った意味で、俺は吐き気を催しました。それでも勇気を振り絞って、目の前の友達に声をかけようとしました。おい、その時、足首のあたりが、ひんやりとした何かに包まれました。そのままぐっと締め付けてくる、ぬるりとした柔らかい感触。
何かが部屋の中から、俺の足首を掴んでいる。うわあ。俺は思わず悲鳴を上げ、友達を押しのけて廊下を走りました。前方の暗闇に、女の子の姿が見えます。あたりに響き渡る、甲高い笑い声。もう恐ろしくて気が狂いそうでしたが、無我夢中で走りました。どこを走り抜けたのか、気がつくと俺は外に出ていました。しばらく走って、道路沿いの自販機コーナーで、ようやく一息つきました。ズボンをまくり上げ、自販機の明かりで照らしてみると、足首に異常はありませんでしたが、逃げ出す時にあちこちぶつかったのか、傷やあざがたくさんついていました。廃屋であったことについて、俺が覚えているのはここまでです。あとは、家に帰るのが遅くなって、親にひどく叱られたことぐらい。多少の脚色はありますが、セリフとか言い回しとかね。95% くらいは本当にあった出来事です。こうやって整理してみると、改めて気づいたことがあります。それは、記憶がかなりいい加減だなってことです。なんというか、アンバランスで、いびつ、なんですよね。鍵のかかったドアや、女の子に見せてもらった数枚の写真。そういうディテールは、細かいところまで、はっきり覚えているんですけど、家の中の様子なんかは、曖昧な記憶しかない。ただ、感触っていうか感情っていうか、怖いとか、気持ち悪いとか、そういう記憶が残っているだけなんです。廊下の突き当たりの部屋に関しても、黒い部屋だっていう印象ばかりが強くて、中がどうなっていたのかは、ほとんど覚えていない。部屋に写真があったのは見てるけど、どんな写真なのかはわからないんです。ドアを開ける前の嫌な予感だったり、足を掴まれた時の感触だったり、そういう自分の感じたことは、昨日のことのように蘇るんですけどね。例外は、押し入れの中の光景と、耳元の低い声、振り向いた時の友達の表情、特に友達の顔は、目に焼き付いて離れないくらい、はっきりと覚えていたんです。ところが、あの後友達がどうなったのかは、覚えていない。だから、気になって調べようと思ったんですよ。それが3日前の話です。名前もわからないんで、卒業アルバムで顔を探そうって、パラパラめくりました。そしたら、いないんです。記憶の中の顔と一致するやつが、そんなはずはない。あの時、学校で待ち合わせして、一緒に行ったんだから、絶対同じ学校にいるはずだって、何回も見直したんだけど、いない。そこで改めて、その友達の顔を思い出そうとしたんですが、黒い部屋の前で振り向いた時に見た顔以外、全然思い出せない。うつろなあの表情が、俺の中に残された記憶の全てでした。それだけじゃないんです。ずっと仲のいい友達だったと思ってたのに、そいつと一緒に遊んだ思い出が、その廃屋へ行った時のものだけだってことに、その時初めて気づいたんです。そんなアホな、そう思って、もう一度アルバムを送るうちに、あるページのところで手が止まりました。そこには、あの廃屋にいた女の子の顔写真が、載っていたんです。慌てて他のページも確認しました。その顔は、卒業アルバムの至るところに、載っていました。名簿には、ちゃんと名前も住所も書いてあります。正体不明だと思っていた女の子の存在を、確認したことで、俺の記憶は、いろいろあやふやなものになり下がりました。少し迷ってから、俺はその女の子、仮に A とします、に、連絡を取ることにしました。幸い母親が A の携帯番号を教えてくれたので、早速電話してみました。最初は怪訝な口調だった A も、事情を話すと、ああ、あの時の、と、思い出したようでした。当時のことを聞いてみると、A はあの時のことを克明に覚えていました。A はあの日、あの廃屋の近所に引っ越してきました。で、辺りをブラブラするうちに、廃屋を見つけた A は、塀の隙間から中に入り、すでに開いていた玄関から上がり込んで、探検を始めました。やがて書斎みたいな部屋で、数枚の写真を見つけました。それを見ているうちに、持ってきた懐中電灯の明かりが消えてしまった。それで少し怖くなり、探検を続けるか迷っているところで、誰かが玄関のドアを開ける音が、聞こえてきました。てっきり、大人が入ってきて怒られる、と思って、身を固くしていたところ、現れたのが、自分と同じくらいの年頃の子供だったので、ほっとしたそうです。安堵感でちょっとハイになった A は、探検を続けるように持ちかけました。あの時のちょっと芝居がかった仕草は、多少の演技を交えて好奇心を刺激する、A の作戦だったわけです。その甲斐あって、現れた子供と A は、一緒に家の中を探検し始めました。そこで二人になったから、探検続けてしもたんよ。あそこで止めてたら。え？ちょっと待って、俺は慌てて聞き直しました。二人って。だから、私と〇〇くん、俺の名前、の二人やんか。他に誰がいるっていうの？一緒に廃屋をさまよううちに、A は俺の行動が、おかしいことに気がつきました。
誰もいない方向に向かって話しかけたり、誰かの後を追うように歩いたり、そういうのが気持ち悪くて、A は少し離れて、俺の後ろをついて回りました。やがて、あの渡り廊下に差し掛かったあたりで、喋り声が聞こえてきました。A はてっきり、俺が独り言をつぶやいているんだ、と思ったそうです。こいつ本当に大丈夫か？ A の恐怖心は、一気に膨れ上がりました。そして、俺が黒い部屋のドアを開いたとき、A はものすごい悪臭を嗅いだのです。思わず口を押さえ、後ろを向こうとしたとき、低い男の声で、死んでまうのに。というのが聞こえました。見ると、俺がうつろな目をしてこっちを向いている。真っ黒な部屋を背にした俺は、背景を黒く塗りつぶされているように見えました。まるで、あの写真のように。それで、A は振り向いて逃げ出したのです。俺と同じく、夢中で逃げるうちに、いつしか自分の家の前まで来ていたそうです。A はそれからしばらく、悪夢に悩まされました。その後、学校で俺を見かけることはあっても、あの時のことを思うと、声をかける気にはならなかった。だから今日までの俺は、A のことを覚えてなかったんです。最後に、A がこんなことを言いました。でもね、こういうこと言ったらなんやけど、〇〇くんの言う友達っていうの、今もいるんだよきっと。え？ほら、さっき、二人？って、聞き直した時あったでしょ？あの時、〇〇くんの声にかぶってたよ。マジで？って、低い男の声。これは私の身に起こった不思議なお話です。冒険の比較的栄えた町に生まれ、ごく一般的な家庭で育った私ですが、生後すぐに髄膜炎によるくも膜下出血で、生死をさまよった経験があります。かろうじて一命を取り留め、その後、障害が残ることなく成長できたのは、ひとえに両親と、お医者様のおかげなのだと思います。しかしながら、私は病気が完治した後も、長く頭痛を患っていました。特段、頭痛持ちというのは珍しくありませんが、私の場合、一般的な偏頭痛や緊張型頭痛と違い、原因不明の激しい痛みを伴う頭痛を発症していました。目の奥をえぐられるような痛み、何度も何度も叩きつけられるような脈動は、その瞬間とても耐え難いものです。頭を動かすのは愚か、瞬きや息を吸うのでさえ、苦痛に感じるほどでした。両親は、出生時の経験もあり、心配して数々の病院を訪ね、その度に MRI などの検査を行いましたが、当時、原因は不明のままでした。処方されたお薬を飲むことで、症状は治まるので、これから折り合いをつけて、生活をすればいいのだと生活し、私が11歳に成長した、ある日のことです。週末、家族旅行で隣県の遊園地に遊びに行きました。その遊園地には動物園が併設されており、鳥や爬虫類といった動物たちがたくさんいました。物珍しさに心くすぐられた私は、思いの向くままに展示を進みます。離れないでね、と言いつつも、後方で私のことを、静かに見守っていた両親でしたが、私が蛇の展示コーナーへ差し掛かった瞬間、行くな。それは周りも驚くような剣幕で、父が私を引き止めました。確か、あの時が初めて生きている蛇を、初めて目にした瞬間だったのだと思います。展示そのものはちらっと見ただけでしたが、そこにいたのはそれなりに大きな蛇でした。当時まだ11歳の私は、興奮しすぎて危ないことでも仕掛けたのだろうか、と思い、突然の出来事に戸惑ったものの、理由を尋ねることもなく、父の元へと戻りました。今思い返せばあの日の父の顔は、私の危険を察知して止めたというよりも、恐怖に引きつっていたようでした。その年の年末、母の実家に帰省し、年越しをすることとなりました。離れた場所に住んでいるため、なかなか会う機会のない祖父母は、私のことをとても歓迎してくれました。ついお酒が進んでしまったのでしょう。酔いつぶれて眠ってしまった父の面倒を見るため、母が席を外した時でした。祖母はお風呂に入っていたのか、祖父と私が今で二人きりになったタイミングで、祖父は昔話を始めたのです。ここも随分と時代が変わって、すっかり昔の面影もないがよ、お前が生まれるんと前。じいちゃんがお前くらいの年の頃は、ここら一帯田んぼだらけでや。お年寄りの昔話というのは、味があるように感じられ、幼いながら私は好きでした。が、その日の話はどことなく様子が違いました。昔は、両蛇が出とっただ。今じゃちっとも見かけんが、家の中にまで入ってくるけん、しょっちゅう棒でつついておっとらっとった。この辺、蛇がいたんだ。動物園での出来事が頭をよぎる中、祖父は続けます。おう、昔はな。そんでや、いつだかな、どえらい大きな蛇が家の前におっただ。わしのじいさんが、こいつはこの辺の主だろうか、こんなのがうろついとっては、おちおち生活もできん。って、
いつも蛇をつついとった棒よりも、さらに太いのを持ってきてな。あぜのところの水路めがけて、その蛇の頭を押さえつけて沈めたんだ。じいさんは、これだけじゃ暴れるけん、いつもの棒も持ってきて殴れ、とわしに言ってな。わしは急いでその蛇の頭を、何度も何度も叩きつけた。それで、その蛇がどうなったのか、この続きはどうしても思い出せません。ただ私にはひどく恐ろしいと感じました。なぜかこの昔話は、昔話として私の中で処理できなかったのです。翌朝、祖父は、そんな話を私にしたことなど、覚えていないようでした。車に寄ったか？違うの。自宅への帰りの車の中、私の様子がおかしいと感づいた父が、声をかけてくれました。きっとその時の私は、顔が青ざめていたのでしょう。おじいちゃんから、蛇の話を聞いて、私は意を決して父に、昨夜聞いた話の全てを伝えました。助手席に座っていた母が、驚いた様子で私の話を聞いていたところ、おそらく初耳だったのでしょう。ねえ、お父さん。なんで私は蛇に近づいちゃいけないの？車が走る音だけが響く車内で、しばらくの沈黙の後、父は、怨念だよ。と、一言口を開きました。怨念、って何？誰かがね、憎い、恨めしいって思う感情のこと。嫌いよりも、ずっと重たくて悪い感情だよ。その怨念と、私と蛇にどんな関係があるの？お前は、覚えていないだろうけど、生まれてすぐに、髄膜炎の蜘蛛膜下出血で生死をさまよった、っていうのは知っているだろう。お父さんとお母さんはね、何としてでも、お前のことを助けたくて、それはもう神にもすがる思いで、散々神社やお寺とかも回ってね、何かお父さんたちの行いが悪かったせいで、罰が当たったんじゃないかって、そしたら、お前のうぐすなさんのところで、こう言われたんだ。この子には蛇がついている。って、お父さんもお母さんも身に覚えなんてない？よくよく話を聞いたら、うぐすなさんの神職の方が、お子さんは怨念を受けている。この子の先祖が蛇の恨みを買ったのだろう。動物の怨念は強いからね。頭の病気だというなら、蛇の頭に何か関係のあることなんだろう。っておっしゃるんだ。私はこの時、すべてが繋がったような気がしました。そうか、おじいちゃんが。蛇の頭をねえ。大層苦しかっただろうね。この一言でどうしたことか、私は涙腺が決壊したかのように、声を上げて泣きました。まるで私自身が、無情にも頭を殴られ続けていたかのような、そうした苦しみを、初めて理解されたような気がしたのです。父も、母も、うぐすなさんで聞いたというこの話について、半信半疑ではあったのでしょう。しかし、障害も残らず無事に回復した。まるで奇跡とも言える事実に、お祈りが通じたのかもしれない、という心持ちから、真っ向否定することもできず、頭の片隅に恐怖として残り続けた結果が、私を蛇に近づけさせない、という方向に進んでいたのだと思います。あれから月日が流れ、20歳。短大を卒業し地元を離れ就職した私に、もうあの頭痛の症状はありません。目の奥をえぐられるような痛み、何度も何度も叩きつけられるような脈動、出生後すぐに発症した蜘蛛膜下出血。私は祖父と、曽祖父の時代から眠る因果を、清算することができたのでしょうか。今度地元に帰ったら、うぐすなさんにお参りに行こうと思います。俺が高校生の頃に、ちょっとだけ怖い、というか不思議な体験をした。高校までの通学路の途中に、随分と古い橋があるんだが、その橋の下にホームレスが住んでる、小汚い段ボールハウスがある。ブルーシートとか、ガムテープなんかを駆使して作った、創作感満載の小さな寝床だ。橋の下には細めの河川が通ってて、うっそうと茂った河川敷の中に潜むように、段ボールハウスがあった。それで、その橋は通学路から、少し遠目で見えるくらいの位置にあって、地元民が普段から、その橋を使うことはなかった。だから俺を含めて、地元の人なんかも、めったに近寄らない場所だったんだけど、そんな忘れ去られたような橋だから、ホームレスが住み着いたんだろう、とみんな言ってた。でもその時代は、ホームレス狩りが問題視されてて、ホームレスが、害された事件は珍しくない。当時のニュースを覚えている人も、いるんじゃないだろうか。俺は通学中に、橋本に住まうホームレスを眺めるのが、日課みたいになってて、今思うと奇妙だが、ちょっと、そのホームレスのことが心配になってた。ちなみにそのホームレスは、遠くからだからわかんないけど、見た感じ白髪頭だったから、50代か60代くらいだと思う。なんか焼き芋とか売ってそうな身なりで、ゴミ袋みたいなの担いでるのを、何度か見かけたこともある。親から聞いた話では、低等な男性で、本当にホームレスという一点を除けば、
普通のおじさんとのこと。だけど、そんなおじさんも、ある時から姿を見せなくなった。ホームレスのおじさんのことを知ってる、クラスメイトや俺の両親も、ここ最近ホームレスを見ないことが、少しだけ気がかりみたいだったけど、所詮は他人のことだから、数日で頭から抜け落ちてた。そんな折、俺は登校中に何気なしに橋を見ると、ホームレスのおじさんが橋の下の原っぱから、上半身だけ飛び出すように、突っ立ってるのを見かけた。あ、おっさん無事だったか、なんて、安堵してそのまま橋を過ぎたが、今思えばあれが、ホームレスのおじさんだったのか、怪しく思っている。というのも、その日帰宅してから母から聞いたんだが、ホームレスのおじさんは、されたらしい。ホームレス狩りにあったと聞いた。詳細は知らんけど、バットで袋叩きにされた後に、川に半身突っ込んで死んでたとか、地元では広まってる。もちろん、俺から見ても、あのホームレスは何の関わりのない、おじさんなんだけど、何年も通学路で見かけた、知らない家の犬が亡くなったような、虚無感を覚えた。別にあのホームレスは、好きでホームレスになったわけでもないだろうに、こうやって簡単に、されるんだな、と思ったら虚しく思えた。でも、ホームレスのおじさんが、害されたのは、一昨日だと聞いた俺は、すぐに、え?と顔を上げて、今日の朝に橋で、ホームレスを見かけたことを思い出した。母に言おうとも思ったが、もしかしたら俺が見かけたのは、全くの別人かもしれないと思って言わなかった。ちなみに犯人は捕まってないそうだ。明くる日、やっぱり例の橋の下で、人が突っ立ってるのが見えた。背格好からしても、ホームレスのおじさんにそっくりなのだが、俺はおじさんが死んだことを知っている。つまり、あそこにいるのは別のホームレスだと思って、黙ってそっぽ向いた。ホームレスの世界にも、縄張りがあるというし、先住者がいなくなれば、別のホームレスが住む決まりかもしれない、と勝手に思い込んだ。ただ、別の日にその橋が見える場所を、友達と歩いていると、俺は真実を知ることになる。なんとなく習慣で橋の下を見やると、やっぱりホームレスが棒立ちしていたから、思わず友達に話題を振ったんだ。あそこにいるホームレス、いつもあそこで突っ立っとるけど、何しとんじゃろね。は?どこよ?俺が指を指して、友達にホームレスの居場所を教えるも、友達は、そのホームレスを見つけることができなかった。この日、俺はあれが俺にだけ見えている、いわゆる幽霊だと知った。あれはホームレスのおじさんの幽霊だった。その日を境に、俺は橋の近くを通るたびに、恐る恐る伺うようになった。幽霊と知ったからには、直視しないよう、なるべく顔を向けずに目端で眺めた。ホームレスの幽霊は、相変わらず橋の下の、段ボールハウス近くで佇んでいる。もしかしたら、自爆霊みたいなことになってるんじゃないかと、不安だったが、そのホームレスの幽霊は、数ヶ月もその場から動くことはなかった。もはや、ホームレスの幽霊が、街の風景の一部に同化した頃だった。同じ高校に通う、一つ上の学年の不良が、河川敷で溺死しているのが見つかった。その不良は地元でも札付きの悪で、暴力や万引きは日常的なやつだったらしく、巷ではこいつが、ホームレス狩りの犯人とか言われていた。そいつの死に様は、害されたホームレスと同じような格好で、半身だけ川に浸かっていて、しかもホームレスの遺体が見つかった場所と、ほとんど同じ場所で死んでいたそうだ。そのせいか、その溺死した不良が、ホームレスを、害したせいで、呪い、されたなんて、噂がはびこったが真相はわからない。警察の調べでは、だ、角線もなく事件性はないと発表したとか、地元新聞や噂で聞いたが、どうやったらあんなところで溺死するんだと、学校のみんなは気味悪がってた。中には不良だから、酒飲んでてふざけて川で遊んでたら、転んで溺れたとか言われてたけど、俺には、どうもそうは思えない理由がある。ある日、登校中に橋を見やると、その橋の下に、登校の制服を着た男子が、突っ立っているのが見えた。生い茂った原っぱから覗く上半身。その上半身の特徴だけでも、俺はその人物が溺死した不良だと確信した。そしてどういうわけか、不良が佇むようになってからは、ホームレスのおじさんを見かけることはなくなった。まあ、俺しか見えていないようだから、真実はわからないが、俺はホームレスのおじさんが、犯人の不良を同じ目に合わせたのでは、と考えている。その不良は、俺が他県に就職が決まって地元を出ていく日まで、ずっとそこに佇み続けていた。あれからもう7年になるが、最後に帰省した2年前も、橋の下でその不良が佇んでいたのを見かけた。こういうのを因果応報というのだろうが、あの不良はいつまで、あの場所に囚われなければいけないのだろう。今度帰省する予定だが、あの不良は、まだあそこで佇み続けているのだろうか。話は以上となります。コメントをしていただけると、動画制作の励みになります。
チャンネル登録と高評価もお願いします。ご視聴いただき、ありがとうございました。次回の動画をお楽しみに。